はい、こんにちは。レック専任講師の矢島です。本日はですね、民法の中でも特にね、こう、登記の、ね、177条に関するところのちょっとこう基本知識を確認して、でそれからちょっとこう担当の、ね、過去問なんかを実際見てみてね、それでしっかりとね、重要部分のところを学んでもらえればと思って、企画をしております。よろしくお願いします。本日用いますテキスト1冊になりますね。で1ページ目のところをちょっと、ご覧ください。まあ、こちらの方ですけれども、まあ、私の方でインプットの、講座ということで、矢島の促進インプット講座というのをやってるんですけれども、まあ、そこのテキストをのところから、ね、抜粋しております。で、いろいろ、ね、まあ、受験生いろいろ、まあ、民法だけじゃなくていろんな科目勉強しないといけないんで、やっぱりこういろんな覚えるべきことたくさんあってね、優先順位つけていかないと大変だと思うんですよね。そこでこの大事なものについてこう黒丸つけておきましてね、まあ、ここのところを徹底的にこう勉強をまずしてもらえればと思うんですよね。で優先順位丸からこう四方三角って形でまあ下がっていくんですけど、まあ、まずはこう丸のところをしっかりやって、で余裕ができて出てきたらね、四方で最終的に担当試験に対応するためにはね、結構やっぱり細かいところ、民法なんかもね、油断してると結構痛い目見るようなね、感じで結構細かいところ出てるんですけど、まあ、三角レベルのところまでやって、でかつ、まあ、今日ちょっと何でもかんでもこう言うと皆さん大変かもしれませんけど、最終的に担当試験に完璧にね対応しようとするんであれば、まあ、例えばこう、まあ、インプットのこうね講座なんかを取って、でそこのこう例えば進度に合わせてね、例えば皆さんの方で自分で例えば6歩判例6歩でも何でも構わないんですけど、なんか6歩1冊用意してもらってね、でその分野の情報を読んどくんですよ。例えば相続のところをね、インプットのテキスト講義で勉強したら、その六法の方でこう相続の条文をこうチェックすると、でそのうち担当の過去問なんかをこう解いていって、でその時に回答に必要なまた条文も六法にチェックしていくんですよね。で自分なりに担当対策の六法を作っちゃうっていう感じでやっていくといいと思いますね。なんかね、結構まあ、平成30年度のまあ試験、の問題なんかを見ててもですね、やっぱなかなかこう過去問だけやってれば解けるような問題じゃないんですよ。過去問で出てないところも結構新しいところね、毎年毎年民法なんか出てますんでね、ですので、まあ、ぜひなるべく穴をなくすような感じでね、六法なんかを利用して、まあ、勉強していってもらえればいいかなと思いますね。さて、じゃあ中身の方入っていきましょう。2ページのところですね、まあ、不動産の物件変動の対抗要件主義というところからやっていきますね。まあ、まずね、この縦1の括弧1のところですけども、対抗要件の意義というところになります。まあ、極めて、ね、基本的なところなんですけども、まあ、ここをちょっと確認していきましょう。176条という、ね、条文があります。まあ、ちょっと授業中に6歩引いてると字をついてこられなくなってしまうんでね、復習の時に、まあ、6歩一度引いてもらえればと思うんですけど、今ねここで話を聞いてもらってね、置いてですね、後でちょっと6歩引いてみてください。で176条のところですけども、まあ、物件の設定および移転はね、当事者の一生時のみによって、まあ、その効力を生ずるというふうに規定されています。でこれは物件変動がね、その特段の、まあ、当事者の、ね、一生時が、まあ、ない限り、そのもう、一生時だけでね、なんか特約がない限りね、その一生時だけで、そのね、生ずるってことをね意味するというふうに考えられてますね。だから例えば、まあ、売買契約ね、ある土地を売りますっていうふうに言ったら、基本的にその所有権の移転時期を特段の合意を、ね、しない限り、特約を、まあ、特に結ばない限り売りますといった、時点でね、その所有権も売り主の方から買い主の方に移転するというふうになっていきます。で今度次の段落、2段落目のところですけども、まあ、そういう、ね、の一主義っていうんですけども、まあ、一主義を採用しますと物件変動がね、まあ、外から見られないわけなんですよね。まあ、外形上明らかではないと。そこで、その、ね、物件変動に関するその、ね、取引の安全を図るために、そういった物件の変動ですね、所有権の移転等ね、そういう物件の変動を、まあ、第三者に対抗するには、不動産であれば177条の登記で、動産であれば178条の引き渡しですね、それをしないとね、そういう物件変動を第三者に対抗できないというような制度がね、日本の民法では取られております。まあ、このようなね、ものをね、公示の原則というふうに言うこともありますね。そのね、公示をしないと物件変動っていうのは第三者に対抗できないんだということになってきます。この下、2個目のブロック、例えばって書いてあるところを見てください。でこの下の図と一緒に見ていただきたいんですけれども、例えば下の図でね、A が不動産に X に売ります。でその売ったとしても X が登記を具備するまではね、物件変動はね不完全というふうに考えられてるんですよ。ですので A は同じ土地をね、不動産をね、Y にも、あるいはまあここに図には書いてないですけど Z その他、20売買、30売買、40売買、50売買、いくらでもできてしまうんですよ。登記を移転するまではね、登記が A のところにとどまっている限りはいくらでもできることになってきます。でそういうものをね、不完全物件変動論っていうふうにまあ言っていくんですけど、こういうのをね、こう基本的な考えのもとにですね、これから考えていくということになってきますね。ゆえにまあこういう不完全物件変動というものが取られているためにね、その物件変動っていうのは登記しないと第三者に対抗できないんだという形で考えられてます。さてで今度3ページいきましょう。177条の第三者、
というところです。でこの黒丸のところはちゃんとあの、理解して記憶を、ね、しておいてほしいところなんですね。で、まあ、最初は、ねあのまあ、こんなの大したことないなっていうふうにあの、まあ、受験生の方思われる方もあのいらっしゃるかもしれませんけど、科目がたくさんありますので試験はね、でだんだんこういうのが、ね、積み重なってくると、まあ、すごい大変になってきます。ですのでやれるときに、ね、やっぱりこうどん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 理解と記憶をもう積み重ねていかないと、ね、最後試験前にはあの大当てに、することになってしまいますので、ぜひ、ねしっかりとこう、ね、着々と復習を進めていってもらえればと思いますね。でこの矢印のところですけども、不動産に関する物件変動は登記なしに第三者に対抗することができません、まあ、177条ですね。で次の2個目のブロックですが、177条の第三者とは、でこの線引いてあるところね、これ答案に書きますので記憶をしておいてください、当事者および包括証券人以外のものでね、包括証券っていうのはね、まあ、相続なんかが典型的ですけど、まあ、あの合併みたいなね、ああいう会社法の方で勉強する組織再編なんかも含まれますけど、まあ、民法の試験では基本的には相続を、ね、念頭に考えてもらえればと思いますね、当事者および包括証券人以外のものでね、その売買の当事者あるいはその売買の当事者の相続人、うん、以外のものでね、不動産の物件変動について登記の不存在、まあ、あの昔は不存在ではなくて献血なんていうちょっと難しい漢字を使っていた時代もありますが、今は不存在で大丈夫です、まあ、登記の不存在を主張するにつき正当な利益を有するもののことを言っていきます。ですのでこういう第三者に対してはちゃんとね登記をしておかないと、その自分の物件変動をそういう第三者に対抗できないということになっているわけですね、まあ、この下のです。例えば、まあ、その図を見ながらね一緒にあのちょっと読んでいってもらえればと思うんですが、例えば A を起点にね、コート地が X と Y に二重譲渡されたとしましょう。で X はコート地の所有権、うん、移転登記を具備しないとね、要は登記を具備しないと Y にコート地の所有権を対抗できないと。実態的には売買によって権利を取得してるんですけど、それを対抗できないんですね。権利の実体面と対抗の問題を分けて考えます。結構あの論文試験でそこが大事です。最近特に司法試験の出題の人が採点実感なんかにね、そういうことが丁寧に書かれるようになってますけどね、その権利の実体的な移動の面と、その実体的に移動したものをじゃあ第三者に対抗できるのかっていう、この2つの問題で次元が違うんですよ。まあ、逆に見方を変えればね、実体的な権利の移転がない事例では対抗関係というのは絶対問題にしちゃいけないので、実体的な権利の移転があって初めてそれをあの第三者に対抗できるかという形で、その理論的に、ね、2段階の思考を経て、ね、考えていくことになってきます。だけどもう一回ね、まあ、例えば A を起点としてコート地が、ね、X は二重譲渡された場合、 X はコート地の、ね、所有権移転登記を具備しないと、Y にコート地の所有権を対抗できないということになります。だせっかく、ね土地を買っても、ね、その対抗要件備えないと第三者に対抗できないよって話ですね、でこの次のところですけども、無権利者の名義人、まあ、簡単に言えば無権利者とか、ね、あるいは不法占有者などは結局登記の不存在を主張するにつき正当な利益がないものだということで、177条の第三者には当たりません。でその事例の処理の仕方としてはどうなるかというと、それが、この、ね、3行目の従ってとっいうところの後なんですけど、不法占拠者など177条の第三者に該当しないものに対しては、要は、ねその自分の権利取得を、ね、登記なしに対抗できちゃうんですよね、というところで、ここのところがまあ基本的な問題になってきますね。でこれに関してはこの今のね、この4つ目のブロックのところと右下のところ H20-9、H21-7 ってありますけど、あのこれ担当試験の過去問番号になります。でちょっとこれをね、あの見ていきましょう。ちょっと後ろの方になるんですけど、すいませんね、ページがちょっと飛んじゃって大変ですけど、頑張ってついてきてください。19ページご覧ください。19ページのね、足の1と2をちょっと今あの、ところまでできるので、これをちょっと考えてもらえますかね。あとすいません、先にちょっと誤植が一つありまして、あの忘れないうちに、ちょっと訂正をさせていただきますとですね、この丸×でね、23ページですね、すいませんね、23ページの真ん中辺の足の7っていうふうに書いてあるところ、これあの丸って書いてあるのを×というふうにしておいてください。あのその解説は合ってます。あの、ま、×とあのこれね、あの印字するべきところ、ちょっとすいません、丸とやってしまったんですけど、あのこっちの右側の解説の方合ってますんでね、このところね、ちょっと忘れないうちに訂正させていただきます。さて、じゃあそれでね、ちょっと戻っていきますね。19ページの足の1、さあどうでしょう、皆さんちょっと考えてみてください。じゃあちょっと一緒に読みましょうか、まあ、口は声出さなくても大丈夫ですからね、私が声出して、あの皆さんの代わりに声出して読みますので、まあ、頭の中でついてきてください。じゃあいきます、足の1ね、A が所有するコート地の上に権限なく落ち建物を所有している B に対して、 A からコート地を譲り受けた C は、だから真の権利者からね、ちゃんとした所有者から C が、まあ、土地を譲り受けてるんですよ。まあ、逆に言えば B は何の権限も持ってない無権利者なわけなんですけども、そうした、ね権利者から譲り受けた C は A から C への所有権移転登記をしなければ、コート地の所有権を主張して落ち建物の住居を請求することができない。はい、丸か×か、じゃあ3秒間だけ考えてください。3、2、1。
はい、これ答え×です。これですね、B さん無権限者、無権利者ですので177条の第三者に当たらないんですよね。ゆえに、このね、C さんというのは、まあ、元の権利者の A さんから有効に、ね、所有権を、まあ、譲渡によって、取得してますけれども、その所有権取得を別に登記なしに対抗できちゃうんですよ。なぜなら、このね、B さんが不法占拠者で177条の第三者に当たりませんのでね、ですので C は、まあ、実態的にはね、実態法的には、まあ、その売買によって権利を、まあ、所有権取得しているんですけど、それを別に登記しないでもこの無権利者 B に対しては対抗できるということになってきます。でそれと違うことが書かれてますので、まあ、X、 あ、これ×がね、が正解になりますね。さてで今度足の2、これもやっていきましょう。じゃあ私が読みますのでね、あ、ついてきてください。土地の所有権を有するが、その所有権の取得を第三者に対抗できないものはね、その土地を権限なく占有する者に対して所有権に基づく物件的請求権を行使することができない。これも上の足と趣旨は一緒ですね。さあじゃあ3秒間考えてみましょう。3、2、1、はい、いかがですか。これ×です、正解ね。これも結局不法占有者に対してはね、登記なしにその権利の取得対抗できるわけですのでね、まあ、そこのところが分かっていれば正解できると思いますね。というわけでとりあえずね、ここまでのところを2つの足、ね、復習しておいてもらえればと思いますね。さてじゃあ今度ね、続きになりますね。またテキストの本体4ページになりますね。今3ページまで終わりました。4ページの方行きましょう。背信的悪意者排除論というね、話をちょっとしていきます。でまたこれに関連する担当の問題は後で解いていますのでね、よく頭の中叩き込んでおいてもらえればと思います。まあこのね、4ページの左上の方の図をちょっと見てもらいたいんですけども、簡単に説明するとね、 A を起点に X と Y に土地が二重譲渡されたという状況になっております。まあ、X がね、先に譲り受けて、その後 Y が譲り受けてするということになりますね。で現在登記は、まあ、Y の方に回るという感じで、 Y の下のところに配役って書いてあるのは背信的悪意者っていうものの略です。まあ、そんな感じでね、その中で X は登記なしに権利を Y に対抗できるかっていう話ですね。まあ、これは結局今までの話で言うと、まあ、Y が177条の第三者に当たるか当たらないのかによって結論が決まりますね。仮に Y が177条の第三者に当たらないんだとしたら、 X はね、A から、まあ、実態法的に、まあ、売買によって所有権譲り受けておりますけれども、その所有権取得を登記なしに、ね、Y に対抗できちゃうんです。なぜなら Y は177条の第三者じゃないからね。でちなみに背信的悪意者というのは、ね、177条の第三者に当たらないというふうに言われているんですね。ですので、まあ、これからそういう話をしていきますのでね。じゃあこの下矢印のところを見てください。例えばというふうに、ね、書いてあるところですね。まあ、例えば、まあ、上の図で A を起点とする、ね、X と Y への不動産の二重譲渡がまされた事例で、第二譲り受け人 Y がね、X が先に当該不動産を A から譲り受けていることを知っていた場合、まあ、すなわち Y が悪意の場合ですね。後でやるけどね、単なる悪意者っていうのはまだね、なんとかギリギリ177条の第三者として保護されるんですよ。だからそういう人に対しては権利取得をね、ちゃんと登記しないと対抗できないということになるんですけどね。まあ、Y がね、悪意の場合に、X は Y の登記の不存在を主張するにつき正当な利益があるものとして177条の第三者に当たるかが問題とされると、まあ、先に結論も言っちゃいましたけどね、まあ、仮に、第三者に当たらないとしたら X は登記なしに所有権取得を Y に対抗できることになるという感じね。でこの対抗の問題って理論的にはそんなに難しくないんですけど、どういう事例の中で誰がどういう形でどういう主張するのかっていうところをよくイメージ持っておいてもらいたいんですよ。論文試験では結局こういうところをしっかり理解できてないと、結局その知識を、ね、答案に使えないんですよね。ですのでね、対抗の問題、理論的には難しい問題では全くありません。皆さん頭がいい人が、ね、集まってると思いますけども、まあ、理論的には難しくはないんだけど、どういう事例でね、誰がどういう主張をするのか、どういう形で問題になるのかということを具体的にイメージもしてもらいたいと思います。じゃ今度次の段落、この点という段落ですね。まあ、単なる悪意者は自由競争の範囲内のものとして許容されると評価できるので、登記の不存在を主張するにつき正当な利益があると言えると、まあ、要は、ね、先になんかその土地が、まあ、売買されているということを知っているぐらいでは、まあ、日本の世の中では、ね、自由競争としてそれぐらいの悪意者は保護されるという価値判断が働いてきます。というわけで、ね、単なる悪意者は、まあ、自由競争の範囲内のものとして許容されると評価できるので登記の不存在を主張する正当な利益があると言えます。したがって単なる悪意者は、ね、まだ、ね、177条の第三者に含まれるということになってきますね。なんで Y がこれ上の図でね、 Y が単なる悪意者であるんだとしたら、まあ、X はね結局Y に登記なしにね自分の所有権取得を対抗できないんですよ。 X さんは X さんでね、 A から、まあ、売買で所有権取得してますけど、その所有権取得をね、Y に対抗できないということになってきます。でまた今度下の3段落目、最もっていうところですけど、単なる悪意を超えてね登記がないことをいいことに他人を害する目的、これ一つキーワードですね。後でね担当試験の問題で出てきます。害する目的って書いてあったらね、もう背信的悪意者のキーワードだと思っていてください。後でねちょっと担当の過去問
見てきますけどね、まあ、その単なる悪意を超えて登記がないことをいいことに他人を害する目的で物件を取得するなどね、自由競争の範囲を逸脱するようなものはもうこの害する目的を持っているとね、もう自由競争の範囲を逸脱するという評価が働くんですよ、この日本の世界ではね、というわけで、自由競争の範囲を逸脱するようなものは登記の不存在を主張することは法律構成としては新規則違反になります、というわけで新規則に反すると、まあ、このようなものは、まあ、背信的悪意者としてね、登記の存在を主張するにつき正当な利益を有する第三者に当たらないということになってきます。そうすると上の図でどういう結論になります。 Y が単なる悪意者ではなくて背信的悪意者ということになっちゃうと、 X さんは、まあ、登記受けてませんけどね、自分の権利、Y に対抗できるのかというと、 Y は今言った通りね、背信的悪意者になってしまうと177条の第三者に当たりませんから、 Y の立場から見ると Y はね、 X の登記の存在を主張する正当な利益がないということになっていきますね、まあ、Y は結局177条の第三者に当たらないということになります。故に X は、まあ、A からね、権利を実体法的に譲り受けているんですけど、その権利取得を登記なしに Y には対抗できることになっちゃうんですよ。なので事例処理ではそういう形でね、こういう知識が使われることになってきます。なので、まあ、別に何ら大した知識ではありませんよ。こんなのはもうちょっと勉強すればすぐね分かることなんだけど、その事例の中でちゃんと使えるようにしておいてほしいよね。こういう事案の中でこういう主張がされて177条の問題がなるんだとかね、背信的悪意者の問題になるんだ。だからね、後で復習の時にね、ここを素直に素で何も見ずに事例が出てきたら皆さんもそこの復習終わったことになりますから、ここのところね、背信的悪意者ってどういう事例の中で誰がどういう主張することで問題になるんだろうなっていう形で自分に問題提起してあげてください。でそれで頭の中だけでこれが説明できたらもうここは大丈夫なんですよ。でそうすると多分論文試験でこれが出ても解けるはずなんですよね、まあ、そんな感じで復習してもらえればと思いますね。まあ、とにかく、ね、受験勉強は理解と記憶ですからね、丸暗記でもやっぱなかなか論文ではその知識使えませんので、よく、ね、理解をしてから記憶するようにしていてください。で今度その今の、ね、字が書いてあるブロックの下のところですけど、背信的悪意者の要件を、ね、ちょっと黒丸でまとめておきました。2つあります。まず丸1、悪意ね、要は自分よりも先に、まあ、土地を買った人がいるんだと、ね、上の図で言うと、まあ、X の立場から見たらさ、まあ、Y の立場から見たらね、 Y が AX 間の売買を知ってるってことですよ。これが悪意になりますね、Y がね AX 間の売買を知ってるってことになります。それからその Y の新規則違反ね、その加害目的みたいのをね、持っているような場合、この場合ですね、Y がその悪意であってかつ新規則違反、加害目的があって新規則違反ってことになっちゃうと、 Y は177条の第三者に当たらないということになりますので、 X はね自分の権利取得をね、AX 売買によって、まあ、所有権を取得してますけども、その所有権取得を登記なしに Y に対抗できるということになってきます、まあ、それがその最後の、ね、背信的悪意者の、まあ、効果でもありますね。というわけで要件効果ね、ここでしっかりと押さえておいてください。でこれを論文で使います、この要件効果ね。で5ページの方を見てください、まあ、この、ね、背信的悪意者排除論の簡易版、簡略版ですね、論証例ね、まあ、民法177条の第三者とは当事者及び包括証券人以外のものでね、不動産の物件変動について登記の不存在を主張するにつき正当な利益を有するものを言うんだということね、ここ頑張って覚えてくださいね。でそして、自由競争の原理から単なる悪意者は同条の第三者に含まれるけどね、単なる悪意を超えて自由競争として許された範囲を逸脱するようなものは背信的悪意者として、で法律構成絶対忘れないでください。このあと新規則ね、新規則上、登記の不存在を主張できず、その道場の、ね、177条の第三者に当たらないということになりますね。でその帰結としては、まあ、配信したがっての後ですけどね、配信的悪意者に対しては登記なしに、ね、自分の所有権を対抗できることになってくると、所有権取得を、ね、対抗することができることになってくるということになります。で実際の論文試験ではね、まあ、害する目的って書いて置いてくれればね、それはもう誰でもそれが背信的悪意者で気づくんですけど、実際にはね、そうやってはっきり書いてないような事案もあるんですよ。でそういう時にね、じゃあどういうところをこうね見て背信的悪意者かどうかっていうのを判断するのかっていう話です。でまずこの下のところですね、背信性を基礎づける要素の一例ということになります。背信的悪意者って今言った通り要件すぐ出てきます。前のページで黒丸つけてるところですけど、はい、頭の中で出てきます。悪意プラス新規則違反ですよね。でその新規則違反というのはですね、評価根拠事実から成り立っていくことになってきます。でその具体的な評価根拠事実っていうのがこの下のところなんですけど、典型的なのがね、この加害目的ですね、この3つ目のブロックね、5ページの、ところでいうとこの3つ目のブロックなんですけど、この加害目的っていうのがもう典型的な、なんか嫌がらせの目的とかさ、その前のページのね4ページの左上の図でいうと、例えばね AX 売買があったのを知っていながら、 Y がね AX 売買が先にされているのを知っておきながら、なんか X を嫌がらせする目的でね、まだ登記が、まあ、まだ X のところ移転してないのをいいことにね、Y が A から買っちゃうと、土地を買っちゃうと、で登記を移転備えちゃうみたいなね、こんな感じで嫌がらせ目的なんかがあるときなんかが典型的ですね、まあ、そういうのがねこの背信性を基礎づける、まあ、評価根拠事実の一つになって
ってくるということになります。でこういう、ね、加害目的というのは非常に排出性を基礎づける程度が強いんですよ。なので、そこのところがあれば、まあ、それ一本で、ね、受験対策上は実際の訴訟では、ね、実務ではいろいろ大変なんですけど、まあ、受験対策上はもうこれ一本で基本的に加害目的とか害する目的というのがあったらもう排出的配偶者を認定するキーワードだと思って、それで排出的配偶者というふうに認定してください。で今度この下のところですね、5ページの、下から2つ目のブロックのところですけども、Y がね、Y とか X とか出てくるの全部4ページの左上の図を前提にしておりますけども、Y がね、X の未登記を知りつつ無償あるいは著しく低い対価で A から不動産を取得するなど、まあ、自由競争による利益の獲得として許される範囲を逸脱するような、まあ、不当な利益を、ね、獲得する目的を持って、まあ、不動産を取得した場合ですね、この場合 Y の利益は、まあ、不動産につき正当な利益を有している X を犠牲にしてまで、ここ比較考慮なんですよ。民法も、ね、結構大変で、なんか結論出すときって必ず対立当事者の利益を考慮してるんですよね。憲法なんかもまあそうですけどね、常に対立利益をまあ考慮してるんですけど、そういう無償あるいは著しく、ね、安い価格で不動産を買った人の利益の擁護性と、それと先に、ね、まあ、不動産を正当な価格で買った人の利益の擁護性、それを比較考慮した結果、場合によってはその、ね、無償でもらったりとか安い値段で買った人の利益の方が負けちゃうっていうことがあるんですよね。でそういう場合にその配信性をまあ基礎づける評価根拠事実としてまあ使っていくということになってきます。ただここ非常に難しいところで、実際民法の世界でまあ条文引いていくと贈与っていうのがあるじゃないですか。贈与ってもともと無償で、ね、その財産の移転をまあ受けることができるまあ契約なんですけども、まあ、民法の典型契約として贈与っていうのが認められている以上は、単に無償であるいはまあ著しく安い価格で譲り受けたということだけをもって直ちに配信性があるっていうには言っちゃいけないはずなんですよ。それをやってしまうと結局だってそれは贈与っていう制度を否定することにもなってしまいますよね。民法に明文であるのにね。だからこのね、まあ無償あるいは安い価格でっていうのはそれ一本だけで配信性が決まるわけではありませんね。他の要素とこう、ね、プラスして相互考慮していかないと配信性を肯定することはできないということになってきます。でそのプラスの要素としてはこの下のところですね、その当事者間が、ね、非常に近接した関係にあると、なんか非常に近い関係ね、家族とか、まあ、その他親戚あるいはまあそれ親戚とか血のつながりがなくてもね、まあ、その一定の、ね、この関係にあるような場合とか、そういう近い関係にあるような時は、まあ、そういう場合は、まあ、どうですか皆さん、ちょっと価値判断で考えてもらいたいんだけど、比較的、まあ、左の、ね、4ページの図で言うと A と割りかし、まず A が X に先に土地売るじゃないですか。でまだ登記は A のところにあるんですよ。この7ページ4ページの図でいうとね、 A が X に先に土地を売ります。でまだ登記が A のところにあります。でそんな中で例えば A と Y との間で非常に、まあ、例えば血のつながりがある、例えば Y がさ A の子供だとしましょうか。で、さらにそれ無償でやっちゃったっていうことになると、この辺はちょっとね、ちゃんと正当な価格で X からその A から買った X の利益とその、ね、無償で近い関係の人からもらった Y の利益を比較考慮した結果、どうもね、ちょっとこう Y を勝たせるわけにはいかないという価値判断が働くと思うんですよね。まあ、そういう時にですね、総合考慮された結果、まあ、配信的配偶者に当たるという形で、まあ、認定するということがありますね。で司法試験の過去問でね、平成22年の司法試験の過去問、まさにね、この下の2つのやつを組み合わせる問題でした。まあ、結論はもう受験生が各自がね、その配信的配偶者に当たるかどうかっていうのは、まあ、結論づければいいんですけど、ちょうどこの2つのね、ところ、要は加害目的がなかった事案なんですよ。はっきりと加害目的がなかった事案で、その贈与の事案だったんですけどね。でかつちょっとこう近い関係の人同士で贈与やっちゃったっていう事案だったんですけど、そこのところを、まあ、皆さんの方でね、配信的悪意者に当たるかどうかということを考えさせる問題が司法試験の方で、まあ、出題されておりましたね。さてで今度次、6ページの方いきましょう。で7ページまで行ったところでね、ちょっと担当の問題やってみたいと思うんですね。配信的悪意者絡みですね。7ページのところまで行ったらちょっと担当の問題やってみますね。ちょっともうちょっと我慢していきましょう。じゃあ6ページです。ちょっと論点ですね、のところですけども、配信的悪意者からの譲り受け人、まあ、転得者っていうふうに言ってくれてもまあ同じ意味なんですけどもね、配信的悪意者からの、譲り受け人というのが177条の第三者に当たるのかっていう話なんです。まあ、この6ページの下の方に図がありますけどね、ちょっとこの図でいきましょうか。まあ、まず A が X に土地を売ったとしましょう。で登記がまだ A のところにあるうちにね、その B が A から土地を買うんですよ。で B が配信的悪意者に当たることを前提にします。でその B がですね、Y に土地を売って登記を備えさせた場合ね、でこの場合に
X が Y に、ね、対して、まあ、登記なしに、ね、自分の権利取得 A から X AX 売買を、ねまあ、理由に権利所有権取得してますけど、X としては登記なしに、ね、Y にその権利取得を、ね、対抗できるのかどうか、まあ、言い方変えればその Y が177条の第三者に当たるのかどうか、さらに言い方変えれば背信的悪意者からの譲り受け人転得者が177条の第三者に当たるのかどうかという論点なんですよね。でこの点に関しましてはこの上の方の、ね、矢印のところになりますけども、まあ、配信的悪意者はですね、先ほど言った通りあの、まあ、審議則違反ね、まあ、審議則上登記の不存在を主張できないだけでありまして、実態法的には売買とか贈与とか、まあ、いろんなその所有権の移転原因がありますけれども、実態法的にはね、権利は有効に取得してるんですよ。ただ審議則上ね、その、まあ、その X の登記の不存在をこう、ね、言えないっていうだけで、権利は実態的には実態法的には取得してるわけなんですね。というわけでもう一回ね、配信的悪意者は審議則上登記の不存在を主張できないだけでありまして、権利は有効に取得しております。そしてそのものからの譲り受けに、まあ、転得者も同じですけれどもは、やっぱり同じように権利を、ね、有効に、その承継取得していくんですよね、売買とか贈与によってね、というわけで無権利者に当たらないんですよ。仮に Y が無権利者であったとしたら皆さんどうなります？というところはさっきやった通りね、無権利者に対しては登記なしに自分の権利取得対抗できるわけですよね、まあ、177条の第三者に当たりませんからね、無権利者 Y が仮に無権利者だとしたら X は登記なしに自分の権利取得を対抗できるんですが、結局 Y は、ね、無権利者ではないんですよ。配信的悪意者も無権利者ではない、そこからの転得者譲り受け人も無権利者ではないわけなんです。というわけで3行目の途中ですが、まあ、権利者として相手方の登記の存在を主張する正当な利益があるということになってきます。まあ、したがって配信的悪意者からの譲り受け人転得者はね、まあ、そのもの自身が配信的悪意者であれば別ですけど、そうではない限り177条の第三者に当たるということになってきますね。というわけでね、ここのところ一つ論点を押さえておいてください。でこれはちょうどさ、今日6月の、ね、2日ですけども、この前先月やったばっかりの司法試験の、ね、30年の10問目で出てますね。あと予備試験で出題されているときはその司法試験の番号をちょっとこう優先して上げてあります。まあ、司法試験と、ね、予備試験の担当の問題って共通している問題使われていることが多いですけどね、その場合は司法試験の番号の方を上げております。さてでこれ、次のブロックのところ、これ平成8年の、ね、最高裁判決の結論でもありますね。ここのところ判例があるところですのでね、まあ、判例知識、担当知識としてもぜひ押さえておいてください。もちろん論文でも使います。じゃあ一応ちょっと確認していきましょう。この最後の3つ目のブロックですね、例えば、まあ、下の図におきまして A を起点としてね、 X と配信対悪意者 B にね、不動産の二重譲渡がされて、で B が登記を具備しました。でその後 Y がB から不動産を譲り受けてね、登記を具備した場合に、まあ、Y が配信的悪意者ではない限り、Y は X の登記の存在を主張するにつき正当な利益があるんですよね。まあ、177条の第三者に当たるということになってきます。というわけで、X は登記なしに Y にね、その所有権、要はせっかく X ね、A から、まあ、不動産買って所有権取得してますけども、その所有権取得をですね、Y に対抗できないということになってきますね。で、私結構まあ口でちょっとこだわってるのはね、その所有権取得を対抗できないって、まあ、ちょっと文章に書いてないですけど、言葉でこう気をつけて言ってるのは、やっぱりこの対抗の問題っていうのはね、実態法的にまず権利の移転があったことが前提なんですよ。その次に、まあ、対抗の問題が出てくるんだっていうことでね、それをちょっとこうね、皆さんにイメージしてもらうために、まあ、ちょっとこう強調してね、その権利取得をね、対抗できないんだよっていう形で、権利取得の面と対抗の面が一応こうね、区別していく、理解できるようにね、ちょっと言葉を気をつけてお話しております。司法試験の、ね、最近の取材の人が採点時間にそういうことをうるさく書いてあるからね、ぜひ気をつけておいてくださいね。29年の採点時間、平成29年の司法試験の考査員が、ね、採点時間なんか書いて法務省のホームページウェブアップされてますけどね、そういうのを読んでもらえるとね、そういう民法の、ね、構造がよく理解できると思いますのでね、ぜひそんなところを見てもらえればと思いますね。余裕が出てきたので構いませんのでね。さてで今度7ページ、次の、ね、論点なんですけども、こちらは、ね、ちょっとこう6ページの、事案と違いまして、7ページの真ん中辺の図をちょっと見てもらえますかね。まあ、まず A が X に、まあ、不動産を売るという点では前のページと同じなんですけれども、その後、まあ、A が、ね、B に土地を売るんですが、その B が、ね、配信的悪意者ではなくて177条の第三者として保護される人なんですよ。でこの場合、まあ、まずちょっと Y に B 売買はちょっと気にしないで、普通に A を起点にAX 売買があって AB 売買があってね、 AB 売買があってで B が登記を備えたと。で別に、その B はね、特に審議則違反とかがないから普通に177条の第三者に当たるんだとした場合、この時点で土地の所有権でどっちが優先します？実態法的には X も B も所有権を取得してるんですよ。不完全物件変動論だから、まだねこの AX 売買があっても登記が A のところにある限り、まだ A は B にも土地を売ることができますので、実態法的には X も B もね
土地の所有権を A から取得しているんですよね。でその B の方に登記が先に備えられました。で B はもう177条の第三者に当たると、特に信義則違反がないからね、B は背信的悪意者に当たらない。でこれだけ見ると、結局ねもうこの時点で B の方が土地の所有権取得を優先、 X との関係で優先することになりますから B の勝ちが決まってます。でさらに今回この事案ちょっと進めまして、その177条の第三者でもすでに保護されることが確定した B が Y に対して土地を売ったと。で Y の方はなんかこう加害目的を持ってるわけ、 X になんかね個人的な恨みがあって、まあ、ちょっと嫌がらせ目的でさらにこうね、土地を自分のものにしても絶対手放さないようにしてやろうと、どんなに X がねその土地を欲しいと交渉してきてももう絶対に売らないぞというような、まあ、そんなそう主観的な、ねまあ、加害目的なんかを持って、Y が勝って背信的悪意者に当たるときにですね、登記なしに対抗できるのかどうか、 X はね、その権利の取得を、ね、Y に対抗できるのかどうかというのがここでの問題ですね。で上の矢印のところからいきましょう。まあ、177条の、ね、第三者に当たるものから、ね、不動産を譲り受けたものが背信的悪意者であったとしても、背信的悪意者は177条の第三者の地位を承継していると、要はだからもう B のところでもう B が、ね、177条の第三者に当たるってことで、もうここで、ね、X に所有権対抗できる地位が確定しているんですよ。ですのでたとえ Y が背信的悪意者だったとしても、普通に Y は、ね、177条の第三者の地位を承継しているということになりますので、結局ですね、X は登記しないと、ね、Y に所有権対抗できないということになっちゃうわけなんですね。まあ、例えばというところですけどね、例えば、下の図におきまして A を起点として X と B に、ね、不動産の二重譲渡がされて、登記が A から B に移転された後、ね、背信的悪意者 Y が B から不動産を譲り受けたけども、登記を具備しないでいない場合について言いますと、 Y はX に登記がないことを主張するにつき正当な利益を有する第三者に該当することになりますよね。まあ、したがって X は Y に対して登記なしに事故の所有権を所有権取得を対抗できません。ただし、背信的悪意者 Y がね、第三者 B を、まあ、あえて、まあ、自分が背信的悪意者のものだから直接 A から土地を、ね、Y が買っちゃうと明らかにこう X から対抗されちゃうから、あえて何の事情も知らない B を間に介在させると、要はバラリングのようにね、道具のように、まあ、利用して、いるような事案では、まあ、その場合は信義則違反と Y の信義則違反が認められまして、信義則上 Y は保護に値せず、なおね、その X は登記なしに Y に対して所有権を対抗できるというふうに考えられていくのが一つの考え方になってますね。だから結局この場合、わら人形のように使ってしまいますと、Y は177条の第三者に当たらないということになります。逆に言うとわら人形みたいなものを使ってなければ、まあ、普通に177条の第三者の地位を承継するので、 Y は177条の第三者に当たることになるんですよね。故に X はまあ、権利取得をね、自分の権利取得を Y に登記なしに対抗できないという結論になっていきますね。でここはね、前のページと違って、前のページはあの2つ目のブロックのところで、あの平成8年で最高裁判例挙げてますよね。でこっちは挙げてませんよね。これはね、最高裁判例がないんですよ。で実はここ、この7ページの論点に関しては下級審判例が分かれているところであります。まあ、こうやって今ご説明したように177条の第三者があのもう途中一度入ってしまうとね、そこで権利関係が確定するっていう考え方のことを絶対的公正っていう言い方をするんですけど、まあ、ここではね、今絶対的公正という考え方はご説明しております。で反対説としては、あの相対的公正というのがあって、やっぱ177条の第三者が一度出たんだとしても、結局その後、ね、この承継取得があったときはやっぱ人ごとに、配信性があるかどうかっていうのを見ていくんだっていう見解もあるんですよ。まあ、そういうのを相対的公正っていうふうに言ってきます。ただその相対的公正を取ってしまいますと、やっぱいつまでたっても、ね、その法律関係が確定しないっていう、そのちょっとこうデメリットのところがありますので、まあ、一般的にはその絶対的公正の方がまあ取られているんですけど、まあ、ここはちょっとね、この最高裁の判例がまだ確定していないところでありますので、まあ、論文試験なんかで狙われやすいのかもしれませんね。こういうちょっと判例が確定してないようなところとかね、論文試験でこう皆さんが受験生がね、どういうふうに考えてるのかなっていうのを聞くために問題にすることがありますのでね、まあ、結構ね面白いところでありますね。さてじゃあちょっとね、担当の問題を見ていきましょう。背信的悪意者のところまで終わりましたのでね、それに関連する問題を解きますね。そうするとね、19ページのところになるんですけど、足の3番を見ていただけますかね。19ページのね、足の3番ですね。じゃあちょっと私がね読みますので、ちょっとついてきてくださいね、頭の中でね。A が A 所有の公土地を B に売却した後ね、 A が A 所有の公土地を B に売却した後、 C がはい出ました、 B を害する目的で公土地を A から買い受け、だからこれもう背信的悪意者のキーワードなんですよ、ね、C が B を害する目的で公土地を A から買い受け、その旨の所有権移転登記がされた場合、だから背信的悪意者の C ね、登記備えました。で C が事情を知らない D に対して、なので D 自身は、まあ、背信的悪意者ではありませんね、C が事情を知らない D に対して公土地を売却して、その旨の所有権移転登記がされたときは、 B は D に対して
公土地の所有権の取得を主張することができる。はい、丸か×か、どうでしょう。でこれは要は背信的悪意者からの、まあ、譲り益人転得者ということで、さっきの平成8年の最高裁判例が、ね、ある事案ということになってきます。まあ、さっき のことを覚えてます。背信的悪意者からの結局譲り益人も別に無権利者ではないんですよ。背信的悪意者自身は別に無権利者ではありませんから、権利者であるんですね。ただ審議則上登記の権不存在を主張できないというだけで権利者であります。ですので背信的悪意者が権利者である以上、そこからの譲り受け人 D もやっぱり権利者なんですよ。で別に D 自身が背信的悪意者に当たらないんであれば、普通に権利を、ね、有効に取得している人になれば、当然その、ね、相手方 の、この、ね、対抗要件の不備を、主張する正当な利益があるというふうに言ってもいいですよね。ですので結局 D は、ね、177条の第3子に当たるんだということになってきます。というわけで、結局 B は、ね、所有権の、まあ、登記持ってませんので、自分の権利取得を対抗できないということになってくるんですね。あとこれさすが司法試験 の問題の足ですよね。所有権の取得を、まあ、主張することができるということで、所有権の取得っていうんでね、実体的な権利の移動があったということを前提な文章になってますよね。まあ、そんな細かいところまであまり気にしなくてもいいかもしれないですけどね、一応こう文章なんか気をつけて書かれてるのかなというふうに思いますね。まあ、これは平成30年の、ね、司法試験の10問目で、まあ、登場しておりましたね。さてじゃあまた今度本体、テキスト本体の方戻っていきましょう。今度8ページの方になりますね。今度はですね、対抗要件が必要な不動産物件変動の話を、まあ、していきます。でまずね、括弧1の総論というところですけれどもね、まあ、今日はちょっといくつか代表的な、ね、ものをまあやっていこうと思うんですけども、矢印のところを見てください。まあ、物件変動はね、売買贈与交換の契約などね、当事者の一生時を要素する法律行為により生ずる場合や、当事者の一生時によらない、ね、相続とか、まあ、自己取得なんかが典型的ですけど、まあ、そういったもので物件変動というのが生ずることがあります。でここではね、判例が登記しないと、まあ、第三者に対抗できないという物件変動をちょっと一部ね、まとめておきましたので、そこを学習していきましょう。でまず括弧2のところですね、取り消し後の第三者という話になります。でこれ先に図を見ちゃいましょう。8ページの一番下を見てください。まずね、 X が A に何か騙されて土地を売ったとしましょう。でその後 X が詐欺取り消しをするんですよ。で、詐欺取り消しによって一度 X から A に移転した物件が、所有権が X のにまた戻ります。その取り消しによってね、こういうのを不規的物件変動っていうんですね。でまだそのせっかく取り消してね、物件 X の方に戻ってきたのに、登記を A のところに放置したまま、A がね Y にさらにその不動産を売っちゃったっていうの時に、この時にね、 X と Y の優劣をどう決めるのかっていうところの問題になります。で結論としては、この取り消し後の第三者っていうのはね、結局 A を起点に X と Y に二重譲渡があったのと同じように考えていきまして、 X と Y、まあ、いずれかが先にね登記を備えた方が勝ちになるんだという構成を取っていきますね。でただね、論文式の時にちょっと気をつけなきゃいけないのは、詐欺取り消しの場合は第三者保護規定がね、条文上あるんですよ。96条の3項にね。でそれとの関係で考えなければいけません。まあ、判例は結局取り消し後の第三者は96条3項で保護するんではなくて、177条の問題でね、まあ、対抗関係で保護を図っていくんですけど、まあ、一応明文でその詐欺の場合の第三者保護規定がありますので、そこに触れていく必要がありますね。そこでまあその矢印のところになってきます。だからまず明文があるところは明文からスタートしてね、いくんだということですね。これは別に民法に限らず全ての法律の基本的な考え方になりますのでね、まあ、そこのところまず見ていきます。で矢印のところです。詐欺取り消しの、ね、第三者保護を規定する96条3項は、取り消しの訴求項により、ね、害される第三者、まあ、すなわち、ね、言い方を変えますと、取り消し前に利害関係に入った第三者を保護する趣旨というふうに考えられているんですよ。ですので、取り消し後の第三者は96条3項では保護されません。だからこれ下の図で言うと、この順番が変わってね、この X から A の物件変動がまず丸1で、その後 A から Y への物件変動が丸2になって、でその後 A から X への復帰的物件変動が丸3だとしたら、 Y の保護は96条3項で図られるんですけど、今回はそういう事案ではないんですよね。 Y は取り消し前の第三者ではなくて、その取り消し後のね、要は丸2の取り消しによって復帰的な物件変動があった後の第三者ですので、96条3項では保護されないということになります。でその後じゃあ続きを見ていきますとね、上の括弧2のブロック戻りまして、3行目の途中の最もっていうところを見てください。最も詐欺を理由に、ね、一生時を取り消した表依者は、事故に登記を戻すことが可能であるにもかかわらずね、登記を戻さなかったのであるから、表依者が不利益を受けても不合理とは言えない。結構この、ね、価値判断が大事なんですよ。登記を戻そうと思えば戻せたのに、戻さなかった人が不利益を受けても仕方ないでしょっていう価値判断は、ね、結構大事です。で、今度もう一つね、また、
今度法律構成的なね、ちょっと技術的な、まあ、理由付けなんですけど、また一生時の詐欺取り消しにより詐欺をしたものから詐欺をされたものに対する復帰的な物件変動というものが観念できるんだと。で、不動産取引の安全を図るためにね、やっぱりその物件変動って最初のページのところでね、一番最初にやった通り目に見えないから、不動産取引の安全のためにね、やっぱ公示しないとその物件変動って第三者に対抗できないわけなんですけれども、まあ、そういう形でね、復帰的な物件変動が観念でき、不動産取引の安全を図るためにね、その物件変動を登記により公示する必要性があるということですね。というわけで価値判断的な必要性的な理由は、まあ、登記を戻せたのに戻さなかった人が不利益を受けても仕方がないでしょうっていうね、そういう価値判断的な理由と技術的な理由としてね、法律構成的な理由としては、この復帰的な物件変動、これもやっぱり登記によって公示しないとね、第三者に対抗できないんだっていうふうに理由付けていきます。そんなことでね、このそこでっていうところになりますが、詐欺取り消し後の表依者と、ね、第三者とは詐欺をしたものを起点とする二重譲渡類似の対抗関係に立つんだと、まあ、実際に本当に二重譲渡したわけじゃないから、あくまでまあ類似の関係ね、二重譲渡の関係じゃなくて、まあ、二重譲渡類似の、ね、まあ、関係、二重譲渡類似の対抗関係というふうにまあ説明していきますけども、に立つと考えて、先に対抗要件を具備したものが優先されるというふうになってきますね。でまあ、この下のところですけども、まあ、取り消し後の第三者は結論化するとね、まあ、慣例ですけども96条3号では保護されず、177条の対抗関係として処理されます。で担当の過去問21年の11問目とね、あと27年の7問目ですけど、これ後で見ていくことにしますね。で今度次のところですが、まあ、目的物が動産の場合は178条の引き渡しの先後でね、優劣が決まると。下の図でいうと X と Y の優劣はね、不動産なら登記の先後、動産であれば引き渡しの先後で、まあ、決まっていくんだということになってきますね。まあ、というわけでね、その最後のところを書いておきましたけどね、 A を起点に X と Y に二重譲渡がされたと同じようにね、まあ、取り扱って対抗問題として処理していくんですよという話になります。じゃあちょっと担当の過去問やっていきましょうか。またちょっとすいませんね、ページが飛んでしまって、19ページのところの一番下のね、足の4を見ていただけますかね。じゃまたちょっと私がね、この19ページの一番下の足の4を読んでいきますので、皆さん頭の中で考えてみてください。でまあ、要は聞かれてる知識は、ね、大した知識じゃないんだけど、実際の本番の試験でやっぱこう登場人物が出てきてね、でこれをうまく頭の中でさ整理してさ、でしかも時間があんまりないんですよ。民法って結構時間非常にきついですから、まあ、さっさと、ね、頭の中でこう処理してないといけないんでね、こういうの慣れてってほしいんですけどね。じゃちょっと見ていきますね。 A が B の詐欺により B に対して高不動産を売り渡し、で高不動産の所有権移転登記がされました。でその後A は B の詐欺を理由に売買契約を取り消したが、 B はその取り消し後高不動産を C に売り渡し、でこの時点で、あ、 C は取り消し後の第三者だなっていうんで、あの論点を見抜くんですよ。取り消し前の第三者の事案ではなくて、取り消し後の第三者の保護の事案だなってことで気づかなきゃいけないのね、この段階でね。でこの後、その所有権移転登記がされた、この場合 A は登記をしなくても C に対し所有権の復帰を対抗することができるかって話なんですけど、これはまあさっき言った通りね、もう対抗関係で処理しますので、登記備えてる人が勝ちになります。で今回も C の方が登記を備えてしまってますので、 A は登記をしないとね、その復帰的に物件変動したということをその C に対抗できなくなりますので、これ対抗できるって書いてあるから、これ×になりますよね。というわけでこれ×が正解になります。さてで今度次のページ、20ページの一番上のね、足の5のところをご覧ください。これもちょっとさーっと見ていきましょうか。頭の体操ですね。聞かれてる知識は大したことないんだけどね、これを実際瞬時にね、本当時間かけちゃいけないんです。担当はね、とにかく民法大変だから時間かけちゃいけません。さーっと読んですぐ理解しないといけない。じゃあ訓練のために今度は止まらずスーッと読んでいきますね。いきます。 A が A 所有の高土地を B に売却し、その旨の所有権移転登記がされた後、 A は B の詐欺を理由として B に対する売買の一生時を取り消した。その後 B が C に高土地を売却し、 C への所有権移転登記をした場合、 A は C に対し高土地の所有権が B から A に復帰したことを主張することができない。はい、丸か×か。でこれもまあキーワードはやっぱ2行目のね、取り消したその後で、3行目でさ、 C への所有権移転登記っていうになってるから、 C は取り消し後の第三者なんですよ。でしかも C は対抗要件具備してますから C が勝ちですね。というわけで結論としては、 A は C にね、高土地の所有権が B から A に復帰したことをまあ主張できないってことになっちゃいますね。というわけでこれは正しいということになると、丸ということになってきますね。実際これをね、もう迷ってちゃダメなんです。本当にもう今私が読んだぐらいのスピードで丸×の判断ができないと時間が足んなくなるはずなんですよ、民法の方ね。まあ、ぜひ過去問をね、慣れてきたらやってもらいたいと思うんだけど、本当に厳しいですからね、とにかく頭を鳴らしていくということをね、やってください。さてじゃあ今度またね、テキスト本体の方を進めていきます。今度解除後の第三者という話をしていきますね。9ページご覧ください。契約の、ね、解除の話になりますけどね、カッコ3、9ページですね、契約解除後の第三者というところになってきます。
で矢印のところですけども、まあ、契約の解除の、ねまあ、詳細は、まあ、私の促進プット講座でいうと、まあ、債権の分野でやるんですけれども、ねまあ、ちょっとそこは置いておきまして、この下の図のところで言いますと、まず X が A に、まあ、例えば売買契約なんかで土地を売ったとしましょう、丸1でね。でその後、X が、ね債務履行、A の債務履行を理由に契約解除したとしましょう。でその契約解除によって一度 X から A の方に移転した所有権が X のに戻るわけですね。でこう復帰的物件変動というものを観念していきますね。でこれ結局登記しないと公示しておかないと、ね、第三者に対抗できないということになってきますね。ただその登記をA のところから X のところに戻す前に、ね、A が Y にその土地を、ね、売ってしまったという場合、この場合の XY 間の優劣、これも、ね、取り消し後の第三者と同じでこの、ね、対抗関係の問題でやってきます。じゃあこの下例えばってところを見てください。上の図で、ね、X が A に不動産を売ったけれども、A の代金支払い債務の債務履行を理由に売買契約の解除の意思表示をしたところ、まあ、その後 A が Y に、ね、その不動産を売ったという場合における X と Y の優劣関係どう決めるか、まあ、さっきと同じです。ただ、ね、解除の場合は第三者保護規定がやっぱりあるんですよ。さっきの場合の第三者保護規定は96条3項でしたけれども、解除の場合は、ね、545条の1項ただし書きにありますね。なのでそことの関係を触れる必要があります。なのでまず、ね、という段落ですが、545条1項ただし書きは第三者の権利を害することができないと規定して、ね、契約解除における第三者の利益を保護しておりますが、ただ、ね、その第三者というのは契約解除の訴求項によるより、ね、害される第三者として契約解除前に利害関係に入った第三者を意味するというふうに考えられています。だけど、契約解除後の第三者は、ね、この545条1項ただし書きでは保護されないということを一応指摘しておくの、ね、論文試験でもその後の対抗関係に飛びつかずに一応この明文があるところはまず、ね、明文の解釈から入っていくんですよ。ただ長々書いちゃダメですけどね。で本文はこの次のところですね。解除後の場合この最も以下のところが一番肝心な部分になります。最も契約解除による復帰的な物件変動というものが観念でき、でこれはさっきと同じもう取り消し後の第三者と同じでね、まあ、物件変動というのはやっぱりその、ね、取引の安全のために工事をしないと第三者に対抗できないんだという価値判断が働きますね。あとここちょっと記載を省略しましたけど、その詐欺取り消しの時と同じで結局その取り消したのであればあるいは、ね、解除をしたのであればやっぱりその、ね解除や取り消しによって、物件が戻ったんであればそれを登記すべきだった。でもその登記をしなかったんであればやっぱり不利益を受けても仕方がないんだっていうね、そういう価値判断が働いていきます。なのでその点では全く同じなんですね。その解除後の第三者の法律構成と、その、ね取り消し後の、ね、第三者の法律構成、その必要性的な、ね、価値判断的な、まあ、要請、登記をできたのに登記しなかった人が不利益を受けても仕方がないんだというそういう、ね、必要性的な価値判断的な理由と、それとその技術的な、ね、法律構成的な理由としては、まあ、復帰的な物件変動、まあ、これも物件変動の一つである以上、ね、その登記によって工事をしないと第三者に対抗できないと、ね、その不動産取引の安全を図るためにですね、登記をしないと工事をしておかないと第三者に対抗できないんだというそういう技術的な理由ですね。それを組み合わせて、結局その取り消し後あるいは解除後の第三者に関しては、対抗問題として、ね、処理をしていくことになってくるわけですね。というわけでそこの理由を、ね、しっかりと理解しておけばかなり応用力が深まると思いますので、ねまあ、改めて、ね、しっかりと理解をしておくようにしておいてください。最近の司法試験は、ねまあ、なんか結構、ね、やっぱりレベルの高いなんかこうあんまり広い知識いらないんだけど結構深いことを考えさせる問題が出たりするので、ね、やっぱり根本的なところをちゃんと理解してで初めて見る問題でもこう応用できるように、ねしてもらえればと思うんですよね。あとは予備試験の方は、ね、もうとにかくどんどん知識を、まあ、入れていくということもやっていきますね、まあ、いずれにしろこういうところをちゃんと正確に理解を、ねしておいてもらえればと思うんですね。でこの今のブロックのすぐ下の1行ぐらいのところですけどね、まあ、ちなみに動産の事例であればね登記というわけにいきませんので、まあ、178条の引き渡しの前後によって決まってくるということね。上の図でいうと X と Y の優劣はね動産の場合だったらまあ引き渡しの前後で決まるんですよって話ですね。で、ちょっと比較なんですけど契約解除前の第三者をちょっとここで触れておきますね。この次のブロックのところですけども比較、契約解除前の第三者というところです。解除前の第三者は、ねまあ、今説明したような解除後の第三者が177条の問題となるのと違いまして、545条1項ただし書きによって、まあ、保護されるということになります。ただ面白いんですけど解除前の第三者が保護されるためには、ね、結局、ね、判例も学説も不動産の事例であれば登記で動産の事例であれば引き渡しを要求しているので結論としては実は解除後の第三者と保護要件が変わらなくなっちゃうんですよ。結局不動産だったら登記を受けてないとね第三者保護されないことになるし動産であれば引き渡しを受けてなければ保護されないことになってきます。ただそのねちょっと解除前の第三者にねなんで登記がいるのかってことに関して若干判例と学説とで理由が異なっております。でそれをちょっとご説明しますね。このね今の比較っていうところのすぐ下のところですけども
2行目のところですね、判例はというところです。判例は、解除前の第三者が545条1項正し書きの第三者として起こされるためには対抗要件としての登記がいるんだってことを、まあ、ずっと言ってるんですよ、まあ、古い判例からね今の判例に至るまで、対抗要件としての登記がいるんだと。でそれに対して学説の方はね、解除前は解除後と異なり対抗問題にならないと。解除後であればね、それさっきみたいに復帰的な物件変動というのが観念できるからね、それはやっぱりこう不動産取引の安全を図るために、工事しないといけないから対抗問題にするんだけど、解除前っていうのはね、そういうその物件変動っていうのが観念できないでしょ。対抗問題っていうのはちょっと問題にならないんじゃないかっていうふうに言われてます。で、ただじゃあそうするとその、ね、今回ちょっとこう解除された人の解除をする人の立場にちょっと考えてもらいたいんですけど、契約解除するときってどう何が理由ですか。皆さん例えば皆さん なんか売買で不動産買ったとしますよね。で契約解除するときって何が理由ですかっていうと、まあ、相手方に要は債務履行があるってことなんですよ。で債務履行があるのに契約解除がない、できない、あるいはなんか制限されるっていうなるとちょっとかわいそうな、まあ、感じがするじゃないですか、まあ、要は言い方変えれば解除をする人っていうのはそれ自体は別に奇跡性がないんですよ、まあ、あえて言うならそういうねなんか債務履行をするような人を当事者に選んじゃったっていうのがまあ一つまずいかもしれないんだけど、でも基本そういうところをあの目をつぶっておけばですね、契約解除する人っていうのはそんなに責められるところはないんですよね、ですのでそういうところをちょっとこうね比較考慮します。その解除をする人の利益とそれとその第三者の利益を比較考慮した結果、まあ、結局その保護要件、その結局解除をする人の保護要件としてやっぱ登記を具備しなければ保護されるべきじゃない、その第三者との、ね、比較考慮の結果解除をする人の方にせめて登記がなければね、ちょっとそっちを優先させるわけにはいけないっていうそういう価値判断が働くんですよね、まあ、そういうところから、このね一方っていう学説のところですけど、一方学説は解除前はね解除後と異なり対抗問題とならないということを指摘した上で、解除前の第三者は奇跡性のない解除権者との関係でね保護されるためには、まあ、善意悪意は問われません。あの別に債務履行が、ね、あるかどうかということを知った、いてもまあ別に第三者は構わないんだけども、あの条文上もねあの特にあの善意って書いてないんですよ。94条2項の第三者とかほら善意って明文であるでしょ。でもあの解除の、ね、第三者のところは別に善意っていうふうに規定されてないんですよね。なんでかっていうと、あの例えば債務履行があるんだってことを例えば XA 間、その上の図で言うと XA 間で債務不履行があるんだということを分かっていたとしても、でもほら後であのその債務がさ履行地帯になってても後で債務が履行されるかもしれないじゃないですか。だから必ずしも解除されるとは限らないんですよ。ですので、まあ、Y としてはね仮にまあ A の方がまだ X に代金払ってないとかっていう債務不履行があるということを知ってたぐらいではまだねあの Y の、 あの用法性が否定されないということになるんですね。でそういうのがもともと条文の中入ってるんですよ。だから解除の第三者っていうのは別に善意が要求されてるっていうのはそういうことなんですけどもね、まあ、そんなところからですねもう一回ね学説は解除前は解除後と異なり対抗問題とはならないということを指摘した上で、解除前の第三者は奇跡性のない解除権者との関係で保護されるためにはね善悪意は問われないけれども、権利保護要件としての登記ですね、対抗要件としての登記じゃなくて権利保護要件としての登記ね、その比較考慮上のまあ要件としまして、権利保護要件としての登記が必要だと、まあ、動産の場合は引き渡しね、不動産の場合は登記になりますけどね、まあ、こんな感じのところになってきますね。だからまあ法律構成ちょっとねあの権利保護要件って捉えるのか対抗要件というふうに捉えるのかところ のところはちょっと学説と判例とで違いがあるんですけど、結論としては、結局解除と第三者、要は解除前の第三者であろうが解除後の第三者であろうが、それが第三者が保護されるためには結局登記を具備してないといけないんですよ。不動産であればね、動産であれば引き渡しを具備していなければいけないということになってくるわけですね。さて頭入りました。じゃあちょっと担当やってみましょうか。こんなところでちょっと担当やってみましょう。ちょっと後ろの方ね、またすいませんね、ページが飛んじゃって、今度はね20ページのところになりますけれども、足の6番をご覧ください。20ページのね足の6番と足の7番をねやっていきます。では足の6番ね、じゃあ読んでいきますので一緒にね頭の中に入れてください。A が B に公不動産を売り渡した後、 B の債務不履行を理由に当該売買契約を解除して公不動産の所有権が A に復帰した場合、 A はその登記をしなければ当該解除後に、ね、B から公不動産を取得した C に対し所有権の復帰を対抗することができない。これはあの2行目の終わりから3行目にかけてね、当該解除後に B から公不動産を取得した C って書いてあるから、 C はあの契約解除後の第三者になるんですね。ですので解除権を行使した A さんとの C さんとの関係は対抗関係に立つのでね、まあ、先に対抗要件を具備した方が勝つということになってきます。まあ、ゆえにその2行目の途中のところ A はその旨登記をしないと C に対抗できないというのは正しいということになりますよね。ですのでこれは正しい足ということになってきます。
さてで今度次ですね、足の7番目ですいませんこれ先ほどねちょっと授業の冒頭を訂正させていきいやそうかこれまだ答え言わない方がいいねこれちょっと回答丸と罰が逆になってたんですけどもすいませんねこれね、ちょっとまあ一緒にやっていきましょう、足の7番目のところですけども読んでいきましょう一緒に、A が A 所有のコート地を B に売却しその代金が未払いである間に A から B への所有権移転登記がされた後 B が B の代金未払いの事実を知っている C に債務不履行ということについてねこの第三者 C が悪意なんですよでもさっき言ったように契約解除の場合別にね悪意者でも別にね善意っていうのを条文上要求されてないんで悪意者でも保護されますけどね、B の代金未払いの事実を知っている C にコート地を売却しその旨の所有権移転登記がされた場合A が B の履行地帯により AB 間の売買契約を解除したときは C は A に対しコート地の所有権の取得を主張することができないってなってますけどどうですか C は要は解除前の第三者なんですけど登記を備えてるんですよね、ですので、これは C が勝ちだということになりますから、最後の、ね、行のところになりますが C は A に対しコート地の所有権取得を主張することができることになりますね C は対抗要件を具備して勝ってますので、ね、ですのでこれは間違った足ということになってきますねですいませんねこれ先ほど授業ちょっと冒頭でご説明した通りね、足の7、23ページのところの答えこれをちょっと×に直しておいてください丸となってますけど×に直しておいてください理由は合ってますこのままね C は545条1項ただし書きを根拠に解除前の第三者として保護されるとで一応あと一応ねこの C の善悪意は問われないと解除のところではね別に善悪意は問われないんだよという話ですねさてじゃあまたね本体の方に戻っていきましょう今度ね時効取得と第三者っていう問題のところに入っていきますね10ページのところですねで、まあ、ちなみにね今日ちょっとこれ2時間ぐらいなんでちょっと休憩なしでまあ行きたいと、まあ、思ってるんですけども、まあ、どうでしょうこれね結構ゆっくり講義やってるんですけどどうですかちょっとこう丁寧すぎます、まあ、すいませんね、まあ、全国の皆さんもいろいろいらっしゃると思うんですけどねどうなんでしょうこんなにゆっくり講義をやるの私生まれて初めてこのレックに入ってからねもう6年ぐらいやってますけどまあ生まれて初めてなんですがどうでしょうこんな感じのものはね、ちょっとあれですかもうちょっと早い方がいいそんな感じちょっとゆっくりすぎてうなずいてる人いますねちょうどいいって人いますちなみに全然遠慮せずにもう本当にちょうどいいなっていう人頭入ってくるなといつもね大体これぐらいのスピードで喋ってますねで頭入ってこないときは頭入ってこないですからねただ私が一方的に喋ってるような感じになっちゃってね、まあ、こんな感じでこうやってて意味があるのかなっていうところで今日特にちょっとまあゆっくり特にまあ試験後ね今日6月2日でねまだ司法試験や予備試験の担当が終わって、まあまあ2週間ちょっとしかまあ、立ってないところなんですけどね、まあ、こんな時期からまあ勉強されるんであればちょっとこうゆっくり基礎から丁寧に、ね、やった方がいいかなと思って、まあ、ちょっとこう2時間枠で、ね、少し少なめのテキストで丁寧にやろうと思ってやってるんですけどねどうなんだろうな皆さんのその感想ね、これぐらいがちょうどいいのか、まあ、ゆっくりすぎるのちょうどいいですからあそうですか遅いですか遅いなるほどまあ人それぞれですね、まあ、でも今日はねもうダメなんですこれゆっくりやるって決まってるんで決めてきたんでねこのテキスト増やせませんから今から授業やってる途中で増やせませんのでね、まあ、今日はこんな感じで、まあ、ゆっくりやっていきますけどね、まあ、ちなみに速習インプット講座の方ももうちょっと早いですかといってあんまり早すぎちゃっても、まあ、結局頭に残んないとしょうがないからねまあちょっと限度はこっちもわきまえようと思ってますけどね、まあ、ちょっと今日はでもすいませんちょっとゆっくりめにやらせていただいてますさてじゃあ今度ね時効完成後の第三者っていうところなんですけど時効取得と登記の要否の問題に関しましては判例がね5つのルールを打ち立てておりますので、まあ、準則とかねあるいはまあ原則とか、まあ、いろんな言い方しますけどね、まあ、5つのルールを打ち立てていますのでそれをね確実に一個一個覚えていくということが大事になってきますじゃあ10ページのね異議のところの矢印のところですけども例えばコート地を時効取得したものとねあとその後そのコート地の所有者からコート地を譲り受けたものとの優劣、それをどういうふうに決めていこうかっていう話ね、そのね、例えばまあ A がコート地を所有していたとしますよねでそれをね B が時効取得する反面、C がねその元の所有者 A から、まあ、買った場合ね、その場合時効取得した人とその元の所有者から土地を買った人どっちが優先するのかどんなルールのもとに決まっていくのかっていうところが、まあ、ここでのテーマになってきますで2段落目のところですけども時効完成後におきましては、まあ、自己取得者は、ね取得時効による所有権の取得を登記して公示すべきであるのにそれをしなかったことで、ね、譲り金との関係で不利益を受けても仕方がないというそういう価値判断が働くんですよこれは結局さっきの解除後とか取り消し後の第三者と同じ理屈なんですよこの価値判断ね自己取得自己完成したんだったらね、それは登記できたんだったから登記しなかった人が、ね、その不利益を受けても仕方がないだろうその価値判断が働きますね
というわけでその場合ですね、所有者を起点として、時効取得者と所有者からの譲り受け人は20条ドル維持の対抗関係に立つというふうに考えられています。ですので登記を先にね、具備した方が優先されると、これ結論ですね。でこれをちょっとね、他のルールもありますのでちょっと順を追ってね、説明していきたいと思ってますね。でこの下の E のところです。時効取得と登記の判例法理5つね、これからちょっと覚えていってください。でまず最初のポッチのところですけど、時効取得についてはね、時効完成後の第三者との問題以外にもね、時効取得者と所有者及び所有者からの譲り金との関係についてね、まあ、いろんな判例法理がありますのでね、これを見ていくことになってきます。でまず括弧のところですね、これ黒丸です。これを押さえておいてください。まず、不動産を時効取得された元の所有者へ、まあ、下に図を書いておきましたけどね、元の所有者へと時効取得者 B は前種行使として承継取得の当事者類似の関係に立つと、まあ、実際に売買とかね、贈与したわけではないからね、実際には当事者ではないんですけれども、ただ、そのね、土地の権利を失う人と、まあ、それに反面ね、土地の権利を取得する人がいるということで、当事者類似の関係に立つというふうに言えますので、結局対抗関係には立たないということに考えていきます。まあ、したがって、時効取得者 B はね、元の所有者 A に対しては登記がなくてもね、その自分の時効取得を対抗できるということになってきます。そんな感じのところですね。でちなみにですね、ちょっと基本知識になりますけど、時効取得っていうのはね、原始取得なんですよ。承継取得と違って、原始取得というふうに言われてます。でその原始取得というのはね、もう全く瑕疵のない新たな、ね、権利をこう、ね、その場でパッとこう発生するようなイメージなんですけど、例えばこう何か、こう担保物件とかが、ね、その不動産についていたとしても、そういうのが全部消えて本当に綺麗な真っさらな権利を、ね、取得することになってきます。ですので、まあ、そういう意味でもね、ちょっとこう本当の売買の当事者とはちょっとこう違うところがありますね。売買なんか承継取得の典型ですのでね、例えば抵当権の設定されている土地をさ、売ればさ、それはそのまま買い主のもとに抵当権の負担がついている土地がまあ行くだけになりますけどね。でも時効取得の場合はもう本当にまっさらね、原始取得ということでね、全くこう綺麗なね、権利がその場で発生するというそういうイメージになってますね。まあ、そんなところから、まあ、当事者そのものではないんですけど、まあ、当事者類似の、まあ、関係に立つことで、この類似っていうのを絶対だから落とさないでくださいよ、ここのところね。あたかまでも当事者そのものではないんですけどね、ただまあ権利を失う人と、その反面権利を取得した人が登場するっていう点で、まあ、なんかあたかもね、その売買の当事者と同じような関係に立つということで、それで当事者類似っていう表現をしていきますね。まあ、この言葉にこだわってくださいね。さて、というわけでこれ準則1ね。というわけで、時効取得をその元の所有者に、ね、対抗するには、ね、登記はいりません、というところを押さえてください。さて、で今度11ページですね。今度準則2、時効完成前の第三者に対して時効取得を、ね、対抗するには登記がいるのかって話なんですけど、それがカッコイイの矢印のところです。B の時効完成前に A から不動産を譲り受けた第三者 C との関係ではね、時効取得者 B と第三者 C は前種と、ね、後種として、やっぱここもね、承継取得の当事者類似の関係に立つというふうに見ていきます。というわけで対抗関係には立たないということね。まあ、下の図で言うとね、 A のところにもともと所有権があって、で C が譲り受け、します。でまだ自己完成前なんですね。 B が土地を占有してますけど、自己完成前に C が譲り受け、でその後 B が、まあ、自己完成して、まあ、そこで所有権がポッと、まあ、原始取得で発生するんだけど、そういう事態が発生したときはあたかもね、ACB っていう形で所有権が動いたかのように、まあ、ちょっと扱っていくんですね、ここのところね。まあ、実際には承継取得じゃないんだけどね、まあ、承継取得があったかのような感じで、当事者類似の関係っていうふうに今見ていきます。というわけでね、前種行使として承継取得の当事者類似の関係となり、対抗関係に立たないということになってきます。ゆえに、この B さん、まあ、時効取得してますけど、登記なしに C に対してね、自分の所有権対抗できちゃうんですよ。時効取得、ね、実態法的な面でいうと、まあ、取得時効の完成ということになりますけど、取得時効の完成による所有権の取得をね、C に対して登記なしに B は対抗することができるんだということになってきますね。というわけでね、ここもまあ実体面と対抗の問題というのはちょっと分けて考えておいてくださいね。実体面は取得事項の完成による所有権取得ということになってきます。でそれをね、登記なしに対抗できるよという話になってきますね。さて、で今度準則3ですね。時効取得者 B は時効完成後であれば、時効による物件の取得をね、登記により公示できるのであるから、それをしないでね、不利益を受けても仕方がないと。この2行目の不利益を受けても仕方がないというのは、ちょっと線を付け足しておいてもらえるといいかなと思うんですよね。この不利益を受けても仕方がないね、2行目のところね、まあ、この価値判断結構大事ですね。
論文でも落としたくないところですね。まあ、そこで、ここも対抗問題に捉えていくという感じね。結局だから判例はね、登記できるにもかかわらず登記しなかった場合は対抗問題として処理してるんですよ。ここのところね、登記できたにもかかわらず登記しなかった事例では全て、ね、対抗問題として処理してるってところは、ちょっとは共通してますね。判例はね、取り消し後の第三者でも、解除後の第三者でも、時効取得完成後の第三者でもね、そこのところは判例は理論が一貫してるなというふうに思います。で3行目のところですけど、すみません、2行目の途中のところですね。そこでの後ですけどね、そこで、時効取得者 B と時効完成後の第三者との関係はね、元の所有者 A を起点として、二次譲渡理事の対抗関係に立つというふうに見ていきますね。まあ、したがって、時効取得者 B は登記がないとね、元の所有者からの譲り権に C に対して結局ね、せっかく実態法的な面では時効取得によって所有権取得してるんですけど、その所有権取得をね、その第三者に対抗できないということになっちゃうんだという話になってきます。というわけでね、この登記できるのに登記しなかったっていうところね、そこのところがこの対抗問題にする一つのポイントになってますね。判例そこのところが共通してます。さて今度12ページの方ですね、準則4です。これはね、時効の起点を勝手に動かすことができないんだっていう話になりますね。まあ、矢印のところです。まあ、結局時効取得者としては第三者が登場した時にね、その第三者が時効完成前の第三者の場合と時効完成後の第三者の場合とがあるんですけど、どっちの方が時効取得者に有利ですかっていうと、時効完成前の第三者にした方がね、常に有利になるんですよね。なんでかって言ったら時効取得を登記なしに対抗できることになりますのでね。なのでそこで時効の起算点を時効取得者の方が任意に動かせるということになっちゃうと、まあ時効取得者としてはなるべく時効の起算点を後ろの方にギリギリね、10年または20年の取得時効ありますけど、ギリギリ後ろの方にずらして、ちょっとでもその第三者を時効完成前の第三者にこうね、落とし入れた方がいいわけですよね。でもそんなことを認めてしまいますと、結局その準則2と3を区別した意味がなくなってしまうんです。というわけで、そういうことができないよという話をやります。12ページの矢印のところですね。時効取得者が時効の起算点を自由に動かせるとすればね、時効取得者が意図的に時効の起算点を後ろにずらすことでね、常に第三者を時効完成前の第三者として登記なしにね、第三者に時効取得を対抗できることになってしまい、それはまあ不合理なんだということですね。また、当事者が時効の起算点を自由に動かせることを認めるとね、その2と3のね、その基準を区別した意味がなくなっちゃうんですよというところ、まあ、その辺のところからね、時効の起算点が自由に動かせないというのがね、判例の立場になってますね。でその論証例ですね。で実際の論証例はね、準則2と3を絶対一緒に使うはずなんですよ。なんでかって言ったら、ほら4のところでさ、準則4ってのはやっぱその2と3の区別をした意味がないっていうのが一つポイントになるじゃないですか。ゆえに準則4の話をするときで絶対2と3をね、両方説明しないといけないはずなのね。そこでまあ論証例ちょっと見ていきましょう。時効取得者と時効完成後の元の所有者からの譲り責任との優劣については次のように考える。まずね、時効取得者と時効完成前、に所有者から不動産を譲り受けた譲り責任は前種交種の関係でね、当事者類似の関係だということで対抗関係が立たないと。したがって、時効取得者は登記なしにね、時効完成前の譲り責任に対して時効取得をね、対抗できると。で一方今度準則3になりますね。今の準則2ですね。で今度準則3、時効完成後は時効取得者はね、時効による物件の取得を登記により公示すべきであり、それをしないことでね、譲り責任との関係で、ここを線付け足しておきましょうか。不利益を受けても仕方がないとこね、ここね、解除後の第三者とか取り消し後の第三者と同じです。このとこね、不利益を受けても仕方がない。そこで、時効取得者とね、時効完成後の譲り責任は対抗関係に立ちね、先に登記を具備した方が優先されるということですね。でここまで書いてね、初めて準則4が出せるんですよね。その区別した意味がないでしょって話が実績出てきますのでね。なのでこの後また当事者が時効の起算点を自由に動かすことを認めるとね、時効取得者は意図的に時効の起算点を後ろにずらしてね、所有者からの譲り切りを時効完成前の第三者とすることで常に登記なしにね、保護されることになるため不合理ってことで、時効の起算点を自由に動かすことはできないんですよって話ね。でこれ復習の時にね、ぜひね、準則4って自分で頭の中で問題提起して、これが頭の中で別にこの通りカチカチに出なくてもいいから、まあ大体大雑把なことが頭の中で説明できるかどうかっていうのは確認してください。でそれができてるんであれば、まあ心配ないんですよ。でもそれができてないんであれば、結局そこの勉強したことにはならないからね。ちゃんと自分で問題提起してね、準則4、これから自分で説明しますっていうね、自分で問題提起して、でこの論証例みたいなことがね、大雑把に頭の中に出てくるかどうかっていうのを確認していってくださいね。でそういうのをね、積み重ねていくのが大事になりますね。最終的に司法試験でも予備試験でもとにかく試験科目が多いから、コツコツね、やるべきことをその場でやっていかないとね、試験の直前やっぱ間に合わなくなっちゃうんでね、ぜひコツコツやっていってもらえればいいなと思いますね。さてで今度準則5の方いきましょう。13ページですね。今度はですね、要はさっき準則3でね、
結局例えばその時効取得者が登記グビしてないから第三者に負けちゃったとしますよね。でもその第三者が登記をグビした時からさらに占有をね、時効取得者が占有を継続してさらに再度時効が完成した場合は、結局ねその第三者が時効完成前の第三者と同じように扱われるようになるんですよ。故に、その時効取得をね、登記なしにその第三者に対抗できるんだっていうのが準則語になっていきますね。これをちょっとご説明していきます。矢印のところですね。時効完成後の第三者に関する準則3に当たる場合においてね、時効取得者 B が登記をグビしていないため所有者からの譲り受け人 C ですね、まあ言い方変えれば時効完成後の第三者 C に対抗関係で負けたとしてもね、 C が登記をグビしてから、このね第三者 C が登記をグビしてから B がさらにね、時効取得者 B がさらに不動産を時効期間、で時効の起算点はね、括弧書きで書いておきました。実際ねその第三者が登記をグビした時が起算点になるんですけどね、まあ10年の短期取得時効であればね、善意無過失で10年間で、善意無過失の短期取得時効でなければね20年間、第三者が登記をグビしてからさらに占有してで再度、取得時効が完成した場合は、その場合結局ねその第三者がね時効完成前のまた第三者になっちゃうんで、登記なしに時効取得をその人に対抗できるということになるわけですね。というわけで、5行目の終わりの方からですけどね、 B は C に登記なしに所有権を対抗することができると、これがまあ判例の立場になってます。で、この次のブロックのところですけど、その上昭和36年の最高裁判例なんですけども、36年の判例はですね、1度目の時効取得につき登記をしなかったためね、準則3で保護されない B が、まあ、引き続きね C が所有権移転登記を、まあ、備えた日から、まあ、10年間所有の意思を持って、まあ、平穏公然善意無過失にね、山林を占有していたことから、まあ、B にね再度の時効取得を認めて、で B が C に登記なしに時効取得対抗できるよと、まあ、そういうね、事案の、ものの判例ですね、まあ、典型的な準則が問題になるような判例でリーディングケースになっております。でまあ、一応ちょっと確認ですけども、下の、ね論証例ってところをちょっと確認していきましょう。でこの準則語はね、まあ、準則3が前提になってますから、普通は先に準則3の、ね論証をして当てはめして、で結局対抗要件で負けてるってことを絶対指摘しなければいけないはずなんですよ。で準則3を先に、ね規範としてあげて、で結局時効取得者が登記をしてないから、第三者に負けるんだってことを先に論証しておきますね。でそれを前提にこの論証例、準則語が始まります。まあ、過去書きの中ね、準則3で、時効取得者が第三者に劣後することが確定したことを前提にこの後書いてきます。時効取得者がね登記をグビしていなかったために時効完成後の所有者からの譲り受け人に時効取得を対抗できないとしても、で時効制度の趣旨ですね、永続した事実状態の尊重っていうのが制度趣旨の一つにあるんですけど、永続した事実状態の尊重をするというね時効制度の趣旨から妥当な解決を図るべき、そこで一度時効が完成したものがね、所有者からの譲り金が対抗要件をグビした以後もね、要は第三者が対抗要件をグビした後もですね、不動産の占有を続け再度、時効取得の要件を満たしたときは結局ね、その第三者譲り金は時効完成前の第三者と同じような立場に立っちゃうんですよ、ということで当事者類似の関係っていうのを、作ります。当事者類似の関係になるんだってことを指摘してね、対抗関係に立たない、まあ、したがって、この場合は自己取得者はね取得事項による権利取得をね、登記なしにその人に対抗できるんだよという形で、まあ、やっていきますね。で最後は結局準則さんと同じ処理がされちゃうということになってくるわけですね。まあ、こんな感じのところが基本知識になってきます。でこれのね応用論点が14ページになりますね。今第三者が所有元の所有者から所有権を譲り受けた、まあ、事案だったんですけれども、14ページの方はですね、その第三者が元の所有者から所有権を譲り受けた事案ではなくて、元の所有者からその不動産について抵当権の設定を受けた事案になっていくんですよ。でちょっとこれね少しその準則語の応用的な論点なんですけども、それをちょっとご紹介していきます。まあ、14ページね。でこの、ね、文書の中身のところですけど、そのタイトルの、ね、すぐ下のところです。準則後は時効取得者が時効取得を登記しなかったため、ね、時効完成後に元の所有者から所有権を譲り受けた者に対しその時効取得を対抗できないけども再度時効取得の要件を満たせば、ね、登記なしに譲り受け人に取得事項を、ね、時効取得を対抗できることを法定したと。結局、まあ再度の、ね、時効取得が完成すると準則2で、ね、時効完成前の第三者 の準則2で処理されちゃうよという話だったんですが、この後線引いてあるところ、時効完成後の第三者が元の所有者から所有権を譲り受けた、そういう事案ではなくてね、前のページみたいに所有権を譲り受けた事案ではなくて抵当権の設定を受けたというケースでも同じように考えられるのかどうかというのがここでの論点になります。で判例結論としては大雑把に言えば同じ結論を導いてますね。ちょっと微妙に違うところがあるんですけど、大雑把に言えば同じような結論を導いてます。まあ、判例はという段落見てください。
判例は次の通りね、抵当権者との関係においても準則後による再度の時効取得を肯定しております。すなわち、占有者 B の時効完成後にね、占有者が時効取得を登記しないでいるうちに第三者 C が A の土地に抵当権の設定を受けて登記を受けね、なんで今度、このね、第三者が元の所有者から所有権を譲り受けたんじゃなくて抵当権の設定を受けたという、まあ、いう事案です。で、抵当権の設定登記を受けしたところ、占有者がこの時点でね、占有者は先に時効取得の登記してないから準則3で負けちゃうんですよ、抵当権者にね。だけどその抵当権、第三者が抵当権設定登記を、してからですね、この占有者がさらに土地を時効期間占有していた場合は、でここちょっとね、留保がついちゃうんだけど、特段の事情がない限り、まあ、つまりなんかそういう変わった事情がない限り、原則ね、占有者は抵当権者に登記なしにその時効取得を対抗できる。で、結論としては、まあ、ちょっと特段の事情があれば別なんですけど、原則、所有権の取得の事例と同じでね、第三者が、所有権の取得をした時と同じような事例と同じように、再度の、時効取得によって、登記なしにね、第三者に、その時効取得を、完全なきれいな所有権を取得したということを対抗できることを認めております。で、じゃあなんでね、この抵当権の第三者が所有権を取得した事案ではなくてね、この抵当権の設定を受けた事案ではなくて、なんでじゃあこういうちょっと特段の事情があるときは別の扱いがされるのかっていうところが、まあ、ちょっとここでのね、考えなければいけないところなんですよね。で、これなんでだと思いますっていうと、抵当権ってどんな権利ですかね。まあ普通に担保物件、勉強しているところでね、まあやることなんですけど、抵当権っていうのは目的物をね、占有する権利ではないんですよ。所有権というのは、ね、当然当たり前ですけど、目的物を占有することが できますよね。だけど抵当権というのはその不動産の、ね、担保価値をまあ把握するための権利でありまして、目的物を自ら使うためのまあ権利ではないんですよ。で、そうすると、例えば抵当権の設定を、ね、受けた段階で、例えば何か土地を、まあ、なんか占有している人がいたような場合でも、結局その占有を排除することができないんです。そこがその第三者が抵当権の設定を受けた場合と所有権を譲り受けた場合とで違うんですよ。第三者が所有権を譲り受けた場合だったらどうなります？ちょっと事案変わりますけど、所有権を譲り受けた場合だったら、当たり前だけどさ、自分が所有者なんだから、であんたなんで占有してるんだということで、所有権に基づく返還請求権とか、あるいは所有権に基づく妨害排除請求権という形で、その時効取得者の占有を排除してね、で取得時効の要件で結局ほら10年または20年の占有だから、その時効取得の要件をね、要は結局満たさないようにすることができるんですよ、所有権が第三者の場合ね。ところが抵当権者はそれができないんです。そこのところが配慮されて、ちょっとね、少し要件が変わってるんですよね。この特段の事情があるときは準則後は使われないんだと。原則所有権、第三者が所有権に譲り受けた事案でも、抵当権の設定を受けた事案でも準則後は使われるんですけど、でも今言ったように抵当権者が結局ですね、その時効の中断をなかなかできない、その占有を排除する立場にはありませんので、時効の中断ができないんだっていうところに配慮して、ちょっとね、例外的に準則後が適用されない場合を作り出してるんですよ。この特段の事情がなければね、準則後がそのまま所有権の取得の事案と同じように使われるんですけれども、この特段の事情があれば例外的に準則後が使われなくなってしまう。つまり再度の時効取得ができなくなって、抵当権者の方が保護されることになってくるんですね。まあそんな感じのところになってます。ではその特段の事情の中身を見ていきましょう。もう一回、判例はっていう段落戻りますけどね、2段落目のところですね。判例は次の通りで、今度ちょっと特段の事情っていうちょっと中身をね、見ててくださいね。判例は次の通り、抵当権者との関係においてもね、準則後による再度の時効取得を肯定してます。原則を同じように扱うんですよ、所有権の事例とね、第三者が所有権取得事例と同じように扱います、まあ、すなわち、占有者 B の時効完成後にね、占有者が時効取得を登記しないでいるうちに第三者 C が A の土地に抵当権の設定を受けて登記を具備したところ、占有者がさらに土地をね、時効期間占有していた場合で、こういう事情があったときはね、抵当権者が保護されるんだっていう話なんです。逆に言うとね、特段状がなければ準則後が使われて抵当権者が負けちゃうんですけど、この特段の事情があるときは抵当権者が勝てるんですよ。じゃあどんな事情かなっていうと、この選否であるところなんですけど、占有者が上記抵当権の潜在を容認していたなど、抵当権の消滅を妨げる特段状がない限り、まあこの例示しているところでちょっとイメージ持ってもらいたいんですけど、占有者が抵当権の潜在を任用しているとどうなっちゃうかというと、もうそうなっちゃうとね、結局抵当権者としては
その自己取得をしようとしている人の専用排除しようがなくなっちゃうのね。もともと所有権持ってるわけじゃないから、所有権に基づく返還請求とか妨害排除請求とかできないわけなんですよ。なので結局占有している人、自己取得をしようとしている人が抵当権なんかを容認してしまいますと、もう打つ手がなくなっちゃう。でも逆に抵当権の存在かなんかを否定してて、この自己取得をしようとしている占有者が抵当権の存在を否定していて、なんか競売の妨害をするようなことをやってるとかっていうふうになっちゃうと、その場合判例法理、別の判例法理がありますけど、抵当権に基づく妨害排除請求等でね、結局その占有を排除することが可能になってくるんですよね。まあ、そういうところがもしかしたらこれ加味されてるんじゃないかというふうに言われてます。まあ、この法定義のところはね、あんまりこう理由がはっきり書いてないので、実はちょっと不明確なところがあるんですけども、まあ、説明を、ね、するとすると今みたいに、ね、考えることも可能なんじゃないか。だから一つね、抵当権者というのはもともと原則その、ね、目的物を占有する権利がなくて、時効を、ね、中断することができないんだ。そこのところが、ね、ちょっとこう考慮されてるんじゃないかという話になってますね。この点、最後のブロック見てもらいます。ちょっと私が今喋ってるのことをちょっとまとめて書いてありますんでね、14ページの一番最後のブロックです。法定意見がって書いてあるところですね。法定意見、ね、今のこの上の判例なんですけどね、最高裁の判例、24年の最高裁判例ですが、法定意見が占有者の再度の時効取得の要件として、占有者が上記抵当権の存在を容認していたなどね、抵当権の消滅を妨げる特段の情がない限りとの留保を付した理由は次のように理解することができると。まあ、すなわちね、言い換えますと、抵当権が非占有担保であり、抵当権者においてね、占有者による取得事項を中断する手段も取りづらい、ということに配慮してね、まあ、競売妨害目的とかね、抵当権の存在バリバリ争ってね、もうなんか競売妨害、抵当権の実行なんかね、妨げてるとかということになれば、まあ、抵当権に基づく妨害請求でね、その、自己取得しようとしている人の占有を排除することができますけどね、そうじゃない限りね、その占有に対して口出せないんですよ、抵当権者っていうのはね。というわけで、取得事項を中断する手段を取りづらいことに配慮しまして、上記特段の事情があるときは占有者の再度の事項取得を認めないとすることによってね、まあ、実質的には占有者の再度の事項取得のための要件を過重しているというふうに考えることもできるでしょうという感じですね。ここのところね、まあ、あまり難しく考えないでください。まあ、大雑把に柔らかく今の段階では考えていってもらえればと思いますね。で、復習していく中でね、まあ、何回もこう復習していくとだんだん理解が深まっていきますので、今難しいと思ったらあまり気にしなくても構いません。重要度としては C 型に落としておきますんでね、丸のところを優先してね、まずしっかり復習して、丸のところ完璧になったら C 型のところをやってもらえればと思うんですけどね、まあ、ここ C 型ぐらいにしておくんで、先に丸のところを、十分にやってから考えてもらえればと思いますね。で、この問題に関しましてはね、ちょっと理由を補足しておきましょうか。この上に戻りますけども、2段落目、判例はという段落をご覧ください。まあ、ちょっとこの理由ですね。なんで準則語が適用されるのかって話です。なんでね、抵当権、第三者が所有権取得した事案じゃなくて、抵当権を、ね、設定を受けたという事案にも準則語が同じように使えるのかという理由付けです。で、判例はってところですけど、上記の結論に至る理由としまして、まず丸 1, 1個目の理由としまして、取得事項の完成後、所有権移転登記がされないうちに、ね、第三者が現所有者、まあ、元の所有者のことを、ね、現所有者って言葉を使ってますけど、第三者が現所有者から、ね、抵当権の設定を受けて抵当権設定登記を了したならば、占有者がその後いかに長期間占有を継続しても、ね、抵当権の負担のない所有権を取得することができないと解することは、ほら、時効の制度趣旨ね、永続した事実状態の尊重というのがあったじゃないですか。あれに反するんだって話なんでしょうね。ちょっと読んでいきましょう。長期間にあたる継続的な占有を占有の対応に応じて保護すべきものとする時効制度の趣旨に鑑みればね、まあ、それは是認しがたいんだってことね、再度の時効取得を認めないと、ちょっと時効制度の趣旨に反するんだろうっていうところがまず丸一の理由ですね。それから丸二です。これはね、結局第三者が抵当権の設定を受けた事案だろうが、所有権を譲り受けた事案だろうが同じなんだって話をしてます、ここのところね。で、それが丸二のところです。不動産の取得事項の完成後、所有権移転登記を了する前に第三者が上記不動産につき、ね、抵当権の設定を受け、その登記がされた場合には、占有者は自ら自己取得をした不動産につき抵当権による制限を受けて、でこれが実行されると自らの所有権の取得自体を買い受けに対抗することができない地位に立たされるのであって、上記登記がされた時から、でここの後がね、まあ、結局所有権の譲渡の事案と同じだって話が明確になりますけど、その登記がされた時からね、占有者と抵当権者との間に上記のような権利の対立関係が、まあ、生ずるんだということね。所有権の譲り受け事案と同じようにね、もう食うか食われるかの関係になっちゃうんだよという話なんでしょうね。まあ、かかる事態は、上記不動産が第三者に譲渡、これは第三者が所有権取得した事案ですね、不動産が第三者に譲渡された、されその旨の登記がされた場合にもう被験することができる、もう同じようにね、扱うことができるんだということを言っておりますね。まあ、これのところが
第三者が、所有権取得事案じゃなくて抵当権設定を受けた事案にも、準則法が使えるところの理由でありますね。で、時効の中断のその特段の事情に関してはこれ理由つけてないんですよ、ここのところね。だからその最後のブロックのところでちょっとこうね、理由を補足する必要が出てくるということになってきますね。まあ、判例の法定権の方では、そこのところちょっと明確になんでこの特段の事情というのが出てくるのかということ一切触れてませんのでね、ちょっとこうね、分かんないところがありますけどね。さて、こんな感じのところです。で、覚える順番としてはね、この14ページの一番上ね、ひし形ついてる段落ありますね。判例は次の通りで段落ありますけど、丸のところを終わったらここを覚えてください。で、ここ余裕が出てきたら、その黒塗りではない、白抜きのひし形の段落を覚えていくような感じでね、優先順位つけて勉強していってもらえればと思いますね。で、そのある特定の科目を得意にする一番の早道はやっぱり大事なところを中心に、しっかりと押さえて全体像を把握することが絶対一番いいんですよ。なのでこういうちょっとこう難しいと思うところがあったらそこ分かんなかったら一回飛ばして、先進んでって、でまた戻って勉強するっていう方が、効率がいいと思いますので、そういうふうにやってもらえればと思います。さて、じゃあこれでね、ちょっとこう担当の問題が解けるんじゃないかと思いますので、ちょっと担当の問題解いていきましょう。20ページのところですかね。その今のところで言うと12番目の足やってみましょうか。11と、12の足をちょっと比べてみましょう。所有権の取得事案と抵当権の設定事案をちょっと比べてみましょう。まず、11番目の足ですね、すいませんね、21ページのところですね。A 所有の不動産について B の取得事項が完成した後 A から C に譲渡がされ、で C が対抗要件を備えたとしても B はその後も、引き続き当該不動産の占有を継続し、時効取得に必要な期間経過すれば新たに不動産を時効取得できる。どうでしょう、丸か×かっていうと、これ準則語で OK、正しいという足になってきますね。これは所有権の取得の事案になっておりますね。じゃあ今度次の足の12はいかがですか。これは抵当権設定事案なんですけども、見ていきましょう。B が A 所有の A 名義の公土地を占有し、で取得事項が完成した後 C が A から公土地について抵当権の設定を受けて抵当権設定登記がされた場合に起きましたね。 B がその抵当権の設定の事実を知らずにその後引き続き時効取得に必要な期間公土地を占有で、その期間計画に取得事項を援用したときは B は C に対し抵当権の消滅を主張することができるって話ね。で、これは特段の条、さっきの特段の条ありますか。時効取得者が占有している人が抵当権の存在を容認していたなどの特段の事情ありますか。特段の事情があると準則法は使えないことになりますので逆の結論になるんですけど、どうですかっていうと3行目ですね。この、B さんが、その土地を占有して時効取得しようとしている人なんですけど、2行目の終わりから3行目にかけてだね、 B がその抵当権の設定の事実を知らずにってなってるから、だから任用してないんですよ。だから特段の事情ないんですよね、さっきのね。だからもう原則通り準則語が使われて、再度の、この、時効取得が、できちゃうよという話になりますね。ゆえに最後の、下から2行目から最後の行にかけたけど B は C に対し抵当権の消滅を主張することができると。でこれいろいろ理論が飛んでますね。これ正しい足なんですけど、B は準則語によって時効取得できるんですよ。で時効取得って、その効果どうなるんですかっていうと、原資取得ですので、まっさらな綺麗な、権利、要は担保権とかがついててもそれがない綺麗な権利を取得することになるんです。ゆえにその抵当権のない、ついてない綺麗な権利を取得することになりますので B は C に、抵当権の消滅を主張することができるということになってますね。ですのでこれ原資取得準則語が使われる事案だということね。そのさっきの特段の事情がないから原則通り準則語が使われる事案だという分析プラス、その時効取得の効果ですね、それが原資取得なんだと、きれいな権利をね、その担保権のない、瑕疵のない、きれいな、権利を取得できるんだ、この2つの知識の組み合わせによって正しい足だと正解することができます。本番の試験ではね、なんとなくね、でもいいからとにかく合ってれば勝ちだからね。でも普段のこの、平常時の勉強の時はちゃんと理論を詰めてね、しっかりとやっててくださいね。それで力をつけていかないとね、いろんな問題に対応できるようになりませんのでね、こんな感じのところを押さえていてもらえればと思います。さて、じゃあすみません、また続きをいきましょう。時効取得のところはじゃあここでちょっと終わりにしまして、今度15ページですね、遺産分割後の第三者という話をしていきます。
あ、そうか。ちなみにすみません、今の足の、11と12やりましたけど、8と9と10やってなかったでしたよね、確かね。すみません、ちょっと今論点に飛びついてしまって忘れてしまいまして、すみません、戻ります。20ページ簡単なんでちょっとやっていきましょう。簡単ですから、もう準則1からね、さっきの5までの普通にやっていきます。20ページのところ足の8ですね。20ページのところね、足の8を見てください。 A が B 所有のオス土地を占有し、取得事項が完成した場合においてね、その取得事項が完成する前に、でこれでもキーワード、もう事項完成前の第三者だ。この C はね、事項完成前の第三者って気づかなきゃいけないのね。というわけで、その、取得事項が完成する前に C がオス土地を B から譲り受けると同時に、オス土地の所有権移転登記をしたときは、 A は C にオス土地の所有権を事項取得したことを主張することができる。まあ事項完成前の第三者ですからね、登記なしに、その事項取得を対抗することが可能ですので、これは正しい足だということになってくると感じね。それから足の9番目いきましょう。A が所有する不動産について B が占有を継続したことによって取得事項が完成しても、 B はその登記をしなければ、その後ってなってるからね、その後登場する C は事項完成後の第三者っていうのが分かります。こうやってね、瞬時に判断しないとダメなのね。とにかく担当試験忙しいです。民法はね、本当に大変なんですよ、時間が足んなくてね。こんな感じでね、瞬時に反応できるようにしてくださいね。でその後、に A からその不動産を取得した C に対しては、まあ、時効による権利の取得を対抗することができないということになりますけど、まあ、まさにね、登記しないとダメだっていう準則3の話ですから、これは正しい足だということで、丸だということになりますね。そして今度21ページ、足の10番目です。取得事項を、主張する事項援用権者は、占用開始した以後の任意の時点を事項の起算点として選択することができるってなってるけど、これさっき言った通りね、準則2と準則3を区別した意味がなくなるから、判例はこれを認めてませんよね。ですのでこれは×、ただ、間違ってる足だということになってきます。というわけでこんな感じのところですね。じゃあすいませんでした。じゃあこれちょっとまた、戻ってきますね。今度15ページですね。遺産分割後の第三者というところになりますね。ここはね、論点的に受験生が論点を理解するのはすごく簡単なんですけど、論文試験で事例を処理できるようにするには結構ね、しっかりとした理解が必要な論点でありますね。でちょっとこれをしっかりと、見ていくことにしましょう。まあ、問題の所在というところです。被相続人ね、亡くなられて相続される側の人のことを言いますけども、被相続人が特段の遺言をしないままね、死亡して不動産の相続が発生した場合、不動産のようにね、相続により当然に各共同相続人には分割されない相続財産については、まあ、遺産分割がされるまでは、まあ、共同相続人間が法定相続分に従って共有状態になるんですよね。でそれが後で、まあ、遺産分割の、ね、協議なんかして遺産分割がされると、まあ、その協議に従った、その持ち分の、ね、取得を共同相続人がすると、いうことになってきます。でこういう時に例えばですよ、まあ、遺産分割の結果、まあ、ある人のさ法定相続分を別の共同相続人に例えばあげるみたいな感じで、もともと法が予定している法定相続分を超える持ち分を取得する人が出てくる時があるんですよ。遺産分割によってね、もともとその法定相続分によって得られる以上の持ち分を遺産分割という法律行為によって取得することがあります。でそれによって利益を得るのは誰かって言ったら当たり前ですけど、そのもともとの法定相続分を超えてね、持ち分を取得する人が利益を得ることになりますよね。でその反面、それによって損をする人が出てきますね。もちろん持ち分を上げた人はもちろんそうなんだけど、それはまあ上げるって言って自分で納得して協議してやってるから、まあそこはいいとして、じゃあ誰が実際その遺産分割によって害されるかというと、もともとその法定相続分持ってた人は上げちゃうわけなんだけど、他の共同相続にその持ち分を上げちゃうんですけど、その元の法定相続分に関して利害関係を持っているその債権者とか、その法定相続分を譲り受けた第三者ですね、そういう人の利害がその害されることになってきます。というわけで、そのね、まあ、法定相続分通りね、遺産分割してくれれば、まあ、別に何の問題もないんですけれども、その法定相続分と異なるね、その持ち分の移動が遺産分割協議によってされたときに、それによって利益を受ける人とね、その不利益を受ける人が出てきますので、そこの利害調整をどうするのかというのがここのテーマのところになってきます。で結論としてはね、さっき取り消し後の第三者とか解除後の第三者とか時効完成後の第三者の時に、結局その物件変動ね、まあ取り消し解除時効取得による物件変動というのも、まあ、登記できるんだと、にもかかわらず登記しなかった人が、ね、不利益を受けても仕方がないということで対抗要件の問題にしておりましたよね。でここでも、ちょっと、ね、不規的物件変動という言葉は使わないんですけども、
結局遺産分割によって、もともとの法定相続分を超える、持ち分を取得したのであれば、それ登記できたんだ。でもその登記をしない間に第三者が出てきてしまったんであれば、それはやっぱり登記をしなかった人が不利益を受けても仕方がないんだという価値判断が働いていくことになってきます。したがって、この場面での法律構成も結局対抗要件の問題として処理するんですよ。だからこの点やっぱね、判例一貫してるんですよね。登記できたにもかかわらずそれを登記しない場合ね、それ全部ね、対抗要件の問題として処理してるんですよ。でこの時ね、解除後の第三者とか取り消し後の第三者とかの場合はね、不期的な物件変動って言いましたよね。解除とか取り消しによって物件が戻るんだってことで不期的な物件変動って言葉を使いました。でその物件変動も登記しないとね、不動産取引の安全の観点から登記しないと第三者に対抗できないんだという話をしましたけど、遺産分割の場合は遺産分割によってなんか物件が戻るっていうんじゃなくて、その新たに、ね、物件が動くんですよね。遺産分割によってね、そのもともとあった法定相続分以上の、持ち分を取得するということで新たに物件変動が起こります。というわけでその遺産分割による新たな物件変動を登記しないと対抗できないよっていう、そういう、ね、構成を取ることになってきますね。じゃあ見ていきますね。問題の所在のところは大体今みたいな感じのところでも大丈夫なんで、2個目のブロックを見ていきましょう。法律構成です。で遺産分割の場合ね、第三者保護規定があるんですよ。909条の正し書きでこれに触れます。で結論からするとこれね、遺産分割前の第三者の保護規定なんですよね。まあ、詐欺取り消しの時もね、解除の時も全部ね、第三者保護規定がありましたけど、それ全部いずれもその事前的な第三者保護規定になります。でそこに触れます。見ていきますね。遺産分割の訴求項を制限して第三者の保護を規定する909条ただし書きは、遺産分割の訴求項により害される第三者としてね、遺産分割前に相続財産につき利害関係に入った第三者を保護する手段ということで、遺産分割後にね、利害関係に入った第三者は909条ただし書きの第三者としては保護されないということで、というわけで、まあ、結論は対抗関係で処理するんですけどね、遺産分割後の第三者対抗関係で処理するんですけど、そこに飛びつかないことね、まず明文の規定があるときは必ずそこにご挨拶をすると、指摘を、ね、してください。でこの後最も こっちから、この先が本題になります。最も、遺産分割による物件変動はね、遺産分割後は権利取得者において登記を具備することが容易なはずなのでね、その登記をしなかった、権利取得者が、でここも線足しておきましょうか。不利益を受けても仕方がないでね、今ちょっと線入ってませんけど、このね、不利益を登記をしなかった権利取得者が不利益を受けても仕方がないってことね、ここのところ全部共通してるんですね。解除後取り消し後時効完成後ね、全部共通してます。というわけで、不利益を受けても仕方がない。また、でこれは法律構成的な理由ですけど、遺産分割による法定相続分を超える持ち分の取得は新たな物件変動と見ることができます。これ不期的物件変動って書かないようにしてくださいね。これは遺産分割による新たな物件変動というふうに見ていきます。でそうすると、ね、物件変動である以上公示の原則が働くんですよ。やっぱりこの、ね、取引の安全の観点から公示の原則が働きますので、ね、まあ、不動産取引の安全確保のために公示を要求すべき。そこで、遺産分割により事故の法定相続分を超える持ち分の取得を主張するものと、遺産分割後に、ね、同じ物につき利害関係に入った第三者は177条の第三者、対抗関係に立ちまして、ね、共同相続人が遺産分割により法定相続分を超えて取得した持ち分を第三者に対抗するには登記が必要なんだってとこね。でここがね、さっきのちょっと最初の話に戻るんですけど、論点として理解するのはすごく簡単なところなんですが、ね、これを事例で処理できるようにするのはちょっとね、注意しなければいけないところがあります。これね、持ち分、法定相続分を超える持ち分の部分に限定した理由付けですから、ここのところね、逆に言うと、例えば一番単純な事例で言うとさ、ある人が亡くなって、で共同相続人 AB が、まあ、いたとしますよね。でそういう時にその AB の相続法定相続分がじゃあ1対1だとしましょうか。じゃあお子さん2人がね、その相続したということで、1対1だとしますね。でそういう時に例えばね、まだ、その遺産分割によってじゃあその持ち分を全部 B が1人で、その取得することになったとしましょう、ね。もう1対1 その不動産を全部もう B が取得することになったとしましょう。でもまだ、登記を移転がされてないことを聞かとして、 A が勝手にその自分の単独名義の登記にして、でそれを第三者に売っちゃうんですよ。でその時その第三者に対して B、まあ、せっかく、ね、B さん遺産分割で土地の全部もらっているわけですけども、その B さんが、その所有権を、ね、じゃその第三者に対抗できるかということを考える時 に2つの観点から考えていかなければいけないんです。まず1つはその元々の自分の B さんの法定相続分を超えた部分について登記なしに対抗できるかという話の問題と、あと元々のその B さんの法定相続分の部分のところを、その第三者に対抗できるか、ところそこを明確に、ね、答案上分けて書く必要が出てきます。で今ここで私がご説明したのは、もともと B さんが法定相続分を持っていたところの話ではなくて、法定相続分を超えて持ち分を取得した部分があるんですけど、そこのところのお話をしています。じゃちなみにもともとの B さんの法定相続分の、ね、部分のところは
登記しないと、じゃあその第三者に A が勝手に単独名義にして、まあ、第三者に売っちゃった時に第三者に対抗できないのかって言ったら、そこどうですかっていうと、今日のね、あの事業全体、これまでの全体の知識で対応できます。さあどうでしょうっていうと、その B さんのもともとの法定相続分の部分に関しては A さんは無権利者なんですよ。そこは全然一切共同相続してないですから無権利者になります。でその無から有は絶対生じないのね。無からは無しか生じませんので、その B さんの法定相続分のところをね、勝手に A が第三者に売ったんだとしても、その A さんが無権利者であれば、その第三者もそこの部分無権利者なんですよ。ってことは、その B さんから見て無権利者になりますけど、無権利者に対しては、はい、177条の第三者に当たりませんからね。つまりその第三者の立場から見たら、結局その B さんが登記をしてないことを主張する正当な利益がない無権利者になってきます。つまりその第三者は177条の第三者に当たらないんですよ。この事案のね、私が今設定した事案の、その A さんがからかここ A さんが勝手に単独名義でね、所有権の移転登記をして、でそこから譲り受けた第三者は177条の第三者に当たらないんです、無権利者としてね。というわけで、B さんは自分の法定相続分にかかる部分のことを主張するについてはね、登記なしに対抗することができるということになっています。というわけで、まあ、論点的にはね、この今私が15ページのところで、まあ、説明したね、ところを理解しやすいと思うんだけど、答案に書くときは気をつけないといけないわけね。どっちのところを書いてるのかって話で、両方聞かれてるんだったらちゃんと答案ナンバリング分けてね、その元々 その法定相続分の部分と法定相続分の部分を超えてね、余分にもらった持ち分のところをちゃんと分けてね、書かなければいけないのね。その法律構成が全然違いますのでね、そこのところは、十分気をつけておいてください。これでちょっと担当の問題やってみましょうか。この遺産分割絡みです。この後ろの方になりますけども、21ページの足の13を見ていただけますかね。足の13、持ち分に注意ですね。今言った通りね、そのどこのところの話をしているのかっていうところを十分気をつけていただければと思います。じゃあ読んでいきますよ。足の13ね、21ページ。A 所有の土地についてその妻 B および子 C が相続を原因として所有権移転登記をしていたが、遺産分割により B が単独で所有するとの遺産分割協議が成立した後、はい、遺産分割後の第三者になるね。ここで遺産分割成立してます。もともと B、C ね。で、妻とこの時あの法定相続分1対1になりますけどね、まあ、妻 B、子 C が相続を原因として所有権移転登記をしていたが、まあ、遺産分割により B が単独で所有するとの遺産分割協議が成立した後、子 C が勝手に、ね、不動産登記簿上、自己の名義の所有権移転登記があることを帰化として遺産分割前の法定相続分を、だからもともと持ってた、持ち分を、ね、その D に売却した場合において、ね、遺産分割が相続に遡って効力が生ずるから B は遺産分割によって取得した持ち分について登記なくして D に主張することができる、はい、丸か×かという話になってきます。でこれはB の立場からすれば、今問題となっている持ち分のところはもともとその B の持ち分の部分じゃないんですよ。そのもう一人の共同相続人の C の持ち分の部分のところをこれ今ね検討対象にされてますので、だからさっき あのテキストで説明した論点のところがまさに真正面から問題になっている事案になってます。というわけで、これ普通に遺産分割後の、ね、第三者で登記しないと対抗できない、事案になってきますので、これ、主張する登記なくして主張することができるとなってるから、これ罰になりますね。というわけでね、どこの持ち分の話をしてるのかということを気をつけておかないとね、これ間違っちゃうんですよ、担当の話もね。あと論文試験でも変なこと書いちゃうから、聞かれてもらえるようなことをね、延々と書いちゃう話になっちゃいますので、十分ね、気をつけておいてください。でこれがちょっと怖いところなんですね。この遺産分割後の第三者ね、論点として理解するのは簡単なんだけど、その事例を処理するときにね、ちゃんと事案をしっかり分析していかないと、担当でも間違っちゃうし、論文試験ではとんちんかんなことを書いてしまう恐れがあるね、非常に危険な、論点の一つでありますね。さて、じゃあまた、戻っていきましょう。今度はですね、16ページのところになりますね。これもまた面白い、ね、事案なんですけど、非常に応用範囲の広い判例ですけど、括弧6、所有権の喪失と対抗要件というところですね。今までまあ基本的に物件を、ね、何か取得したときにそれを、まあ、登記しとかないと、ね、第三者に対抗できないという話をしてきましたけど、今度はちょっとこう事案が違って、ね、物件を失ったとき、ね、所有権を失ったようなそういう消極的な物件変動も結局登記しないと第三者に対抗できないんだという、まあ、そういう事案です。でこれ、ね、まあ非常に試験的に、ね、司法試験でも予備試験的にも非常に大事な判例になりますので、ね、こうしっかりとまあ理解していろいろ応用できるようにしてください。で矢印のところですけども、まあ、土地上に無権限で、ね、
建物が建てられるなどして土地が不法占拠されているとしましょう。じゃあ皆さんね、皆さんが土地持ってるとしますよね。で皆さんの土地の上に勝手に なぜか謎の知らない人がね建物を建てて、土地を不法占拠していると、まあ、そんな感じの状況ですよ。でそんな時に皆さんとしては何を請求したいですかっていうと、まあ、建物を収拠して土地を明け渡してくれというふうに請求したくなると思うんですね。皆さんが土地の所有者 でなぜか謎の人がね勝手に無権限で建物を建てて土地を占有しているということになるとね、建物を収拠して土地を明け渡してくれということをね所有権に基づいて請求したくなると思うんです。でそれが2行目のところですね、まあ、土地の所有者が、ね、建物の収拠を求める相手方で、誰が相手方になるかというと、建物を収拠するっていうことは通りすがりの人に勝手にそれやらせちゃまずいんですよね、結局建物を収拠する権限がある人じゃなければいけないんですけど、建物を収拠する権限がある人っていうのは基本的にはその建物の所有者になります。というわけで2行目ね、土地所有者が建物収拠を求める相手方については現実に建物を所有することによってね建物を収拠する権限があるものでなければなりません。まあ、処分権限がないとね建物を壊すわけにいけませんからね、まあ、基本的には建物収拠土地明け渡しの相手方っていうのは建物の所有者ということになってきます。まあ、したがって、土地所有権に基づくね返還請求権としての建物と収拠土地明け渡し請求の相手方は現実に建物を所有する建物所有者となってきます。実態法的な観点からまず説明してますね。対抗関係に飛びついちゃダメ、常に、ね、積極的な物件変動でもこういう今扱うような消極的な物件変動でも必ず実態的な権利の移転の問題とあとその対抗の問題必ず区別して考えていきます。で今ここは実態的な話をしてますのでね、とにかく建物の宗教の相手方っていうのは建物を、ね、所有している人じゃないといけないよと、建物を現実に所有してね土地を、占拠している人じゃないといけないんだよとそういう話をしております。でこの後最もっていうところですけどもね、5行目、最も、建物の所有者が建物を他に譲渡して所有権を失った場合ね、そうするとほら、まあ、相手方としてはさ、もう今自分所有者じゃないから相手方にならないんですよと、処分権限ありませんから勝手に建物を取り壊すわけにもいけませんしね、まあ、私は宗教の相手方にならないんですよというふうに言ってくるかもしれません。でも判例はね、その所有権の喪失を対抗要件の問題として処理をしておりますね。それが最もってところです。最も、建物の所有者が建物を他に譲渡して所有権を失ったとしてもね、これが要件ですけど、まず丸1、自らの意思に基づいて建物所有権取得の登記を経由していた場合は、その建物をね他に譲渡したとしても、丸2、登記名義を保有する限りね、建物の登記名義人は土地所有者に対し建物所有権の喪失を対抗できない、こういうね、消極的な物件変動もね登記しないと対抗できないというふうに考えていきます。で土地所有者に対する自らの費用負担による建物収拠土地明け渡しの義務を、ね、免れることはできないんだよって話ですね。でこれは結構、ね、論文試験に応用がされうる論点なんでね、これしっかり、ね、こういう消極的な物件変動でも、ね、結局対抗要件備えてないと第三者に対抗できないということはしっかりと、ね、イメージをしておいてもらいたいなというふうに思いますね。で結論としてはですね、3つ目のブロック、ちょっと2つ目のブロック飛ばしてね、3つ目のブロック、これが結論になりますね。まあ、この判例は建物の所有権を喪失するという物件変動もね、その今のね、丸1、丸2みたいな要件を満たすときは、第三者に対抗するには登記が必要だというふうにね、判事したものと理解することが可能です。で、その理由ね、そういうふうに理解できる、まあ、理由をちょっと見ていきますと、上戻りますね、2つ目のブロックになります。まあ、判例は理由としまして、まあ、大きく2つ言ってるんですけども、まず丸1。土地所有者が地上建物の譲渡による所有権の喪失を否定してその帰属を争う点で、あたかもね建物についての物件変動における対抗関係にも似た関係と言えるだってことを言ってますね。で建物所有者はね自らの意思に基づいて自己所有の登記を経由しこれを保有する以上ね土地所有者との関係においては建物所有権の喪失を主張できないというべき論なんですよ。これ価値判断的な理由ですね。逆に言うとこれ自らねこの建物の所有権の保存登記グビしたんじゃなくてなんか勝手になんか所有権の名義にされてたと、まあ、皆さんがさ例えば知らないところで謎の建物何かどっかの土地を不法占拠してるね、建物の所有者の名義にされてるからって言ってさそれで費用負担させられたらたまんないですよね。ですので、こういう結論を、ね、導くための前提としてやっぱ自らその自分の意思で、ね、建物の所有権の保存登記をしているんだということが前提になってきます。まあ、民法の世界も、ね、やっぱこうやって極めてこう価値判断的な、ね、ものでやっぱ常に対立当事者との利益考慮をどういう法律構成で処理していくのかということを、ね、常に考える科目なんですよね。まあ、そんな感じのところが丸一のところです。まあ、まさに価値判断が出てるんだよね。まあ、自らはもう、ね、建物の所有権の保存登記をしているような人はね、まあ所有権の喪失を、土地の所有者に対抗するにはね、やっぱそれ登記しないとダメだろうなっていうそういう価値判断です。それから丸2、これは実際上のまあ理由なんですけど、もし、これを登記に関わりなくね、建物の実績所有者をもって建物収拠土地明け渡しの義務者を決すべきものとするんだったら、土地所有者はね、その探求の困難を強いられると、まあ、確かにそうなんだよね。土地の、まあ、所有者としてはさ、
建物の登記以外にその相手方を探す手がかり多分ないと思うんですよ、まあ、よほどのなんか特別な事情がない限りはね、ですので、その相手方の、ね、探索、宗教の、相手方の探索困難強いられちゃうよ。で他方ね、建物所有者が真実で、この他方ってのはやっぱポイントで、やっぱり利益調整してるんですよね、対立利益のね、まあ、他方、建物所有者が真実その所有権を他に譲渡したのであれば、その旨の登記を行うのことはね、通常はさほど困難とは言えず、だから要はほらこれさ、登記できたのに登記しない人が不利益を受けても仕方がないという価値判断なんだと思うんだけどね、そのね、登記を行うことは通常さほど困難とは言えず、まあ、不動産取引に関する社会の慣行にもまあ合致するんだというところですね。でこのところもやっぱりね、結局登記できたにもかかわらず登記しないと、まあ、不利益を受けても仕方がないということで、今までの取り消し後の第三者とか契約解除後の第三者とか、あとはそのね、時効取得後のね、第三者のところと同じような話をしてるんですよね。あと遺産分割後の第三者とかね、そういうところと同じなんです。でこのところは判例化してるんですよね。対抗関係の処理をするときね、判例はどういうところを着眼してるかというと、まさに登記できたにもかかわらず登記しなかったっていうところを着目して、それで対抗関係の話に今してますね。まあ、そういうところを押さえていくと非常に応用範囲が広がるんだと思いますね。この判例もそういう位置づけで押さえておいてください。でこれで今日話が全部つながると思うんですよ。結局、まあ、最初今日やったのがね、対抗関係絡みのやつは取り消し後の第三者と、まあ、解除後の第三者とね、あと、まあ、時効完成後の第三者と遺産分割後の第三者、それいずれもね、まあ、登記できたにもかかわらず登記しなかった人が不利益を受けても仕方がないんだということで、それで、その、ね、利害関係の調整を対抗問題のところで処理してましたけどね、この所有権の喪失事案も結局そうなんですよ。所有権を失ったんであればね、それ登記することは容易だったにもかかわらずね、その登記しなかった人が不利益を受けても仕方がないんだってことで、それで対抗要件の問題として、まあ、処理をしているというふうに考えることができるんじゃないかと思いますね。でこういう理解ができていると何ができるんですか皆さんっていうと、この今ほら典型的なケースをここでご説明してますけど、皆さんが受ける試験どんな問題が出るか分かんないじゃないですか。そういう問題に応用できるんですよ。今この段階では想像もできないようなことが出るかもしれませんよ。取り消し後、解除後、遺産分割後、時効完成後、それからこの所有権の喪失以外の何かまだね、こうちょっと今想像もできないようなものが出るかもしれませんけど、今のことがちゃんと理解できていると、初めてね見る問題でもちゃんと処理できるはずなんですよね。だからちゃんとねしっかりと下理解をねして今のうちに基礎をね固めてもらえればと思うんですね。ちょっと担当の問題やってみましょうか。今のねところになります。21ページのね、一番最後の足の14というところをご覧ください。21ページのね、一番最後のね、足の14というところですね。じゃあこれちょっと一緒に読んでいきましょう。A は占有権限なく土地上に建物を建築して自己名義で所有権保存登記をした後、これを B に売り渡したが、所有権を失いましたね、A さんね、建物建てますけど、売り渡したが、所有権移転登記がされる前に土地所有者である C から建物の宗教土地明け渡しの請求を受けた。その場合において、A は B に所有権移転登記をしていない以上はその請求を拒むことができない。まあ、所有権の喪失もね、さっき言ったように登記しないと対抗できない、土地の所有者に対抗できないという話しましたので、まあ、これは正しいということで丸ですね。まあ、こんな感じで考えてください。さて今度続きですね。今度はですね、17ページと、まあ、18ページなんですけども、今度はね、対抗要件を備えないでも第三者にその、ね、物件対抗できるというものになりますね。で結論としては相続放棄と、あと特定の遺産を特定の相続人に相続させる旨の遺言のこの2つをちょっとここではね、今日はご紹介したいと思っております。でまずね、相続放棄の方を見ていきましょう。17ページのところですね、括弧1、括弧1のところです。共同相続人の一部の者が相続放棄をしてね、で他の共同相続人が法定相続分以上の相続財産を取得した者が、まあ、いる場合ね、その者は、まあ、法定相続分を超える財産の取得を登記なしに第三者に対抗できるのかどうかなどが今いろいろ問題になりますね。で次の段落、まあ、相続の放棄をした者はその相続に関しては初めから相続人とならなかったこと、ならなかったことを見なすっていう、そういう規定があるんですよ、939条で。この条文を踏まえて判例はね、次のようなことを言っております。915条が相続の承認放棄をすべき、ね、期間を定めたのは、熟慮期間なんて言われてますけどね、相続した時からまあ3ヶ月になりますけど、その、ね、相続すべき放棄をすべき期間を定めたのは、相続人に権利義務を、ね、無条件に承継することを強制しないこととして相続人の利益を保護しようとしたものだと。で道場所定の期間内に家庭裁判所の放棄の審理をすると、まあ、この太字のところ、相続人は相続開始時に遡って相続開始がなかったのと同じ時に置かれることになり、この効力は絶対的で、何人に対しても登記なくして、ね、効力を生ずるんだということを言ってますね。まあ、こんな感じのところで、これが相続放棄のちょっと特殊な事案ですね。まあ、相続放棄って結局ね、自分で何か利益をまあ基本的に受けるわけじゃありませんので、その意思をまあ尊重するっていう、ね、ところが働いてるんじゃないかと思いますね。
まあ、この人の例えばってところですね、まあ、例えば、共同相続人の1人 A が、ね、相続放棄をし他の共同相続人 B が公不動産を単独相続することになった場合、ね、相続を原因とする B の単独の所有権移転登記をする前に、ね、A の債権者 C がその不動産の A の相続分に相当する持ち分を差し押さえたとしても結局です、ね、あの相続放棄登記しないでも、まあ、絶対的に対抗できることになりますので結局です、ね、B は C に登記なしに A の持ち分の取得を対抗できることになってくるわけね。まあ、相続放棄の場合は、ね、それによって利益を受けるわけじゃないから、まあ、その意思を尊重してあげようというのが、ね、判例の価値判断なんじゃないかと思いますね。でその意思の尊重という点に関してはこの次の、ね、最後のブロックのところの ① ですね、まあ、相続放棄が絶対こう認められる、ね、理由付けの一つですけども、まあ、判例の方ははっきり理由言ってないんですけどね、学説の方でこういう分析がされてます、まあ、① 意思の尊重です、①相続放棄をする者は、ね、当初から相続をする意思がなく相続放棄者の相続を放棄する意思は尊重されるべきね、まあ、なんか利益を受けるわけじゃないから、まあ、そういう意思は尊重してあげようという価値判断のところが働いてますね。あとは、ね、その第三者の取引の安全との関係なんですけどそこが ② と ③ に出てきます、まあ、まず ②、ね、相続放棄できる期間短いということで、ねまあ、利害関係が入るその、ね第三者 その利害関係に入る機会が少ないだろうということね、ゆえに取引の安全を保護する要請が低くなると、それから ③、ね相続放棄の、ね、確認というのは火災でできるのでね、まあ、その点でもまあ取引の安全不当に害するわけじゃないよというところになっておりますね。まあ、こんな感じのところがその判例を支える実質的な、ね、理由付け、学説の方からまあ説明されている理由付けになりますね。じゃあ担当の過去を見ていきましょうか。22ページですね。22ページの足の15をご覧ください。でこれを見ていきますとね、 A は非相続人 B の相続について相続放棄をしたが相続財産である未登記の公不動産について A の債権者 C が代によって法定相続分に従って所有権保存登記をした上 A の持ち分に対する仮差し押さえをしその旨の登記がされました。この場合 A による相続放棄は、まあ、C ねこれ非常に利害害されちゃうんですけどね、せっかく差し押さえたのにね、まあ、利害害されちゃうんですけどでもやっぱりねしょうがないんですよここのところね、結局相続放棄は絶対効果が、まあ、ありますのでね、この場合 A による相続放棄は、まあ、C に対しても効力が生じちゃうということになってきますね。ですのでこれ間違った足になっちゃうと相続放棄は絶対効果、意思が尊重されるということね、なんか利益を受けるわけじゃないからね、まあ、そこのところは意思尊重しちゃおうという感じになってくるんだと思いますね。というか間違った足になります。さてじゃあ本日の、ね、最後のテーマです。やっぱりこの登記しないでも、その、ね、第三者に対抗できちゃうものの一つとして、18ページの括弧2のところですね、特定の遺産を特定の相続人に相続させる旨の遺言ね、大雑把に言うとよくあの相続させる旨の遺言と言われることがあるんですけど、厳密に言うと判例が、ね、対抗要件なしにその効力を認めているその遺言というのは特定の遺産を、まあ、公不動産とかね、乙不動産とかそういう特定の遺産を、特定の相続人ね、その長男あるいは長女みたいなね、そういう特定の相続人に相続させる旨の遺言に限定されます。でこの矢印のところですね、例えば A に公不動産を相続させるというような特定の遺産を特定の相続人に相続させる旨の遺言がされた場合、この遺言の法的性質が仮にねこれを遺贈というふうに解釈していきますと、今日は やってないんだけどね、遺贈っていうのはね物件変動、登記を要求される物件変動の一つなんですよ。今日はちょっとやってないんですけどね、登記が要求される物件変動の一つになっております。なので仮に、遺贈であるとすればこの遺言により権利を取得した相続人と他の相続人からの法定相続分に応じた持ち分を譲り受けた財産とは対抗関係になるからね、登記の前後で優劣が決まることになってくるんですよ。でも判例はこういう特定の遺産を特定の相続人に相続させる旨の遺言を遺贈とは見ないで、ある種の、ね、ちょっと特殊な効果を与えております。それが次の判例はというところですね、判例は特定の遺産を特定の相続人に相続させる旨の遺言は908条に言う遺産分割の方法を定めた遺言、まあ、言い方変えると遺産分割の方法の指定というふうに考えていくんですね。でこれちょっと知識が相続法の知識がない人ちょっと厳しいところなんだけど、遺産分割方法の指定っていうのはね、遺産分割の方法の指定がされていないと逆に言うとじゃあどうなるかというと、それは法定相続分に従ってまあ相続財産が相続されるんですよ。でも遺産分割方法の指定がされるとそういう法定相続分に従った相続という過程を経ずに直接その指定通りの効果があったかも、もともとそういう法定指定のような、ね、指定されたような法定相続分を持っていたのとあったかも同じような形で直接その権利が、ね、包括承継されることになってくるんですね。ゆえに、もともとほら
法定相続分の話でちょっと今日何回かやってますけど、自分の法定相続分を第三者に対抗するにはさ、別に登記いらないって話したじゃないですか。遺産分割後 の第三者のところでねお話ししてましたけど、あれと同じ理屈になっちゃうんです。結局ね、この遺産分割方法の指定がされると、もう最初から、その指定の通りの相続の効果が生じて、いることになってね、逆に言えばもうそれ以外の人が勝手になんかそれ処分しちゃって もう無権利者の処分になっちゃうわけなんですよね。まあ、そんな風に今見ていきますね。でなんでそれがねこんなことが許されるかって話なんですけど、まあ、ちょっとここにははっきり書いてないんですけど、結局その相続財産を誰がまあ作り上げたのかって言ったら、それは当然非相続人ですよね。その亡くなった人がまあその財産を築き上げたわけなんですけど、そういう人がその特定の遺産っていう形でまあ限定してね、でさらにその特定の相続人、例えばねその自分の長男長女その他まあいろいろ特定の相続人ということで指定して、じゃあこの高不動産をあげるよっていうふうに言った場合は、もうその意思を尊重すべきだ、徹底的に尊重すべきだっていう価値判断が働くんですよね。相続の場面ではとにかくね、誰が何が一番尊重されるかって言ったら、やっぱりその相続財産を築き上げた非相続人の意思、それが一番重視されるんですよ。これは相続法ね、家族法の分野でまあ勉強することなんですけどね、まあそういうところの、ね、価値判断が出て、まあ、判例はこういう処理をしているんじゃないかというふうに説明することが可能です。じゃあちょっと見ていきましょう。もう一回ね、判例はというところです。判例は特定の遺産を特定の相続人に相続させる旨の遺言はね、908条という遺産分割の方法を定めた遺言と解するのが遺言者の合理的意思解釈に沿うんだということね。だからもう法定相続分があったのと同じような感じね、指定の通りのもう法定相続があったというのを見ちゃうんですよね。というわけで判例はその上で、相続人はこれに拘束され、これと異なる遺産分割を成し得ないのであるから、特段の事情がない限りね、この遺言により何ら行為をせずして、当該遺産が当該相続人にもう直接相続されちゃうのね。だから本当にもう法定相続によるね相続があったのと同じような感じでもう相続されるんですよ、何ら行為をせずして。でこれで次のブロックのところですけども、このような内容の遺言を遺贈ではなく遺産分割の方法の指定と捉えると、この遺言により権利を取得する者は乱落行為を要せずね、当然に遺言の内容に従った権利を取得することになるということで、登記なしに第三者に対抗することができるということになっちゃうのね。だからまあ例えばこういうね遺言がある中、別の共同相続人がさ、まあ、勝手にねその不動産を第三者に譲渡したとしても、それって無権利者が無権による処分になっちゃうから、その第三者も無権利者になっちゃうんですよ。だからこの遺言によって権利を取得した人はですね、まあ無権利者に対してはほら登記なしに自分の権に対抗できますのでね、そういう形で、その処理が、ね、されていくということになってきますね。というわけで今日話が全部つながってるんですね。最初のところからね、無権利者は177条の第三者に当たらないから、その人に対しては登記なしに自分の権利を対抗できるっていうね話をしましたけど、全部今日はね物件法のところ全部この一貫したね、話をしておりますのでね、よくね深く理解しておいてもらえればと思いますね。そんな感じの話をですね、この、3つ目のブロックのところね、そういうところがまあ書いてありますね。まあ、無権利者2行目の終わりの方ね、その共同相続人はその不動産につき無権利者なのであるから、そのものから不動産を譲り受けた第三者もやはり無権利者で、4行目ね、無権利者は177条の第三者に当たらないためね、この遺言により権利を取得したものは登記なしに権利の取得を当該第三者に対抗できるんですよってことになってきます。じゃあ本日の最後の担当の問題やっていきましょう。足の16問目になりますけども、22ページご覧ください。じゃあこれねちょっと読んでいきますので一緒に考えてください。非相続人が所有し、その名義で所有権の登記がされている公土地を相続人の一人である A に、でこの段階で特定の遺産である公土地を特定の相続人である A に相続させる旨の遺言だから、あれだって気づかなきゃいけないのね。特定の遺産を特定の相続人に相続させる旨の遺言がされているということを分析します。というわけで、公土地を相続人の一人である A に相続させる旨の遺言が遺産分割の方法の指定と解される場合ね、まあ、判例こうやって解しているようですけどね、 A は登記なくても、ね、公土地の所有権の取得を第三者に対抗することができるということで、はい、これもうそのままさっきやった通り丸と、いうことになっていきます。というわけで、まあ、今日ね学んでいただきたいことは、まあ、一つ一つの、まあ、論点がね、まあ、いろいろありますけども、でもこう核になっているところがあるんだというところです。でやっぱりこう試験で未知の問題に対応するためにはですね、その核の部分がどこなのかってところをねしっかりとまあ理解をして、記憶することがまあ必要になってくると思いますね。何でもかんでも細切れの知識でやってたらもうキリがないからね、そこのところある程度こう重要なところをしっかり学習して、その核になっているところを理解してね、言ってもらえればと思いますね。で、まあ、こんな感じ の今後ね私 の即死矢島の即死インプット講座でインプットしたりとか、矢島の論文完成講座で、ね、その知識を使って論文書いたりとか、まあ、やっていきますので、まあ、そういうところ興味が ありましたらね、まあ、私と一緒にまあ勉強していってくださればと思いますね。じゃあ今日のところは、これで終わりにいたします。どうも本日はお疲れ様でした。